確かに、確かなんに。で俺だから本当に。誰ってなっちゃう。とりあえ誰ってず、なっちゃまあ、ういいんだよ、か。本当に。今、配信開始したから。はい。多分映ってると思う。ちょっと毎これ回。もじゃああれ？ YouTube だからずっと永遠に残る。残る。でもなんか、あれだったら消すけど。あ、途中で。うん。いや、大丈夫だと思うけど。あ、OK。とりあえず始まったわ。始めれてる。何人来る？まだ1人って俺しか見てないんだけど、これ。あ、これ見ればいいのか、中地のやつを。そうそうえ、でそう。もそう。全然そう。中地何を見んの？なんか携帯があれば、あ、こんばんは、こんばんはってきた。嘘。YouTube で中地チャンネルってあるから、それを見たら多分ライブ配信中になってて、そこで多分チャットが流れてくるライかブ？ら、ああ、流れてた。あっそうて。そう、まあそれで結構質問とかしてくれるから、それに答えていく感じかな。5人見てる。すごい。5人、多分3人俺らで、2え、人し俺まかでやってない。あ、そういうこと？どういうこと？俺見てる、今。あ、これ、これ。誰がさ、YouTube のこのやつ、サムネイルとかやってくれてるの？あ、地元のやつ。なんか YouTuber え？という中か。地チャンネル。おい、登録しろよ。かんちゃんも見にこれ来るっね。つだよ。嘘。うん、楽しみにしてかんちゃんとかっていうワード出してさ、これみんな見てる人わかるの？る。共かん通。ちゃんっ わて。かんない。わかんないでしょ。はい。ということで、今日のゲストは、高校の同級生の2人です。よろしくお願いしおま願いす。します。まあ、ノリオは、多分みんな知ってると思うんで、高校卒業して、まあ、FC 東本京、当。ヴィッセル、で、フランス行って、アルディージャ帰ってきて、ベガルタ。最で、後フィリピン。最後フィリピンか。で、海くんは、中央学院大学だっけ？中央学院大学行って、その後、ジェフ千葉ね。じゃあ、リザーブズです。ジェフ千葉じゃありません。ジェフこリれザーブ本当ズにね。ね、アマ、そうです、アマチュアです。いや、立派な J のクラブでしょ。いいじゃん。で、ツでエーもゲンだっでして、ょ。その時だってジェフの選手いたでしょ、結構。A チーだムけからど、試合出れなくて、グッピーとか言っ折てれたでしょ。てきた。そうだな、そうだな、ね。折れてきたでしょ、すごいじゃん。本当にね。なぜね、なぜ俺で、なんだっけ。いこれやい本や。当。で、ツエーゲンでしょ？はい、そうです。ツエーゲンの JFL の時？前じゃないの？いや、ツエーゲンの話。地域か、そう、地域からで、うん。地域からで JFL 入って終わったから。あ、終嘘。了。上がった時、年に終了。じゃあ、ものすごい J 上がるのに貢献したっていうことで大丈夫かな？貢献はできなかったです。え、知ってるでしょ。貢献はできなかったですいやね。いやいやいや。といこうれから感じ始めのましょ3人で、やってきます。う。おそう願いだしな。ます。お願いします。とりあえずじちょっとゃあ、ごめん。ちょっ僕から質問で、まあ、2人が今と。何をやってるかっていうことを、じゃあ、のりおからお願いします。引退して何年経った？ 3 年、4年ぐらいかな。で、今は、代理人っていう仕事をしてます。選手の、まあ、契約ごととか移籍ごと、まあ、交渉ごとをする、代理人をやってます。はい。まあ、あとサッカースクールもやってます。あね。はい。っ海野さんていは。う感じ。金沢辞めても10年経って、辞めてから今、まあ、サラリーマンやったりして、今は、モンフィンサッカースクールっていう、サッカースクールでのコーチと、あと、一応施設管理とかもやってたんですけど、ちょっとお店が、年度末でなくなっちゃったので、今はサッカースクールメインでやってます。はい、あとは、足裏マッサージを出張でやってます。確かに。出張でそう、出やってま張す。で。はあ、出い。張のじやゃあ今、つ、ちょっと後で、あれ教えてよ。
なんか URL とかホームページあるっしょ。あ、あるある、うん。それちょっと後で、あの、この YouTube の概要欄に貼っとくわ。あ、ありがとうございます。ボンフィン、ぜひ。ボンフィンだけは貼ったんだけど、うん。うん。そう、それ忘れてた、マッサージの方。ありがとうございます。ええっす。ありがとうございます。今頼んだら来てくれるの？今はいけません。いけるはずないですね。ウリ君、何時まで今日は？今ちょっと職場で今、うん、終電が11時過ぎなんで、うん、23時まで。23時。で、24時で。24時で、うち。おかしい。いけるし。おかしいだろ。ダメです。12時まではちょっとやりたいかなと思ってるから。怒られちゃう。これさ、すごいさ、途中ちょっとなんか退屈してる、ね、途中退屈。ふと疑問なんだけどさ、うん、見てる人たちはどういうテンションなんだろう。いや、わからん。いや、まだちょっとね、全然少ないな。ね、11人だもんね。そう。俺もちょっと、あれだよ、もう。俺じゃなかったよな。いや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 。いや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 。だってほら、ボンフィンのサッカースクールの生徒何人いるの？今ね、うん、2店舗で、今2店舗、うん、400人ぐらいか、うん。お、すごいじゃん。じゃあ400人の、ここが見てくれる可能性あるじゃん。二宮秀樹から 5.9 っていうのが来たよ。コーヒーのサッカースクールで告知してない。あ、そういうこと？チャット欄、チャット欄で 5.9 って二宮秀樹って人が言ってるけど。ちゃっかり見てんの、あいつ。これ二宮秀樹っていうのは、あの、僕らの同級生です。そうだね。高校の同級生。そうだね。すごいね、みんな見てるのかね。今誰か送ったの？今日やるよって。こんばんは。俺ね、Facebook でね、うん、中地のやつシェアしたらね、うんうん、八地校で言うとね、これ名前言っても大丈夫なの？うん。八地校はね、誰だっけ？八地校は、瀬田と志村。あと、総一郎さん。ああ、総一郎さんがなんかシェアしてくれてたな。うんうん。そう。同窓会ですね。そこの河内さんっていう方が、すごい、のりおと対談してくれって、すごい言ってて。いや、嫌なんですけどね、と言ったんだけど。いや、俺もね、見てたよ。まず、のり出てたでしょ、のり。のり出てたじゃん、辰のり、うん。辰則、高則って来てんのになんで則を言ってくれないの。あんだけ言っててって思いながらずっと見ててた。それだけは避けといた、出てくんじゃないかと思って。あ、則が、うん、則も俺も言いそう、言いそう。毎回配信ありがとうございます。お互いの第一印象ってどうだったんですか？うん、中地と俺だって学校の、ね、席隣だもんね。駅隣だもんね。教託の前。そうだっけ？教託の前。そうだよ。そう。俺そのさ、入学式みたいなさ、来た時にさ、うん、で、席書いてあったじゃん、黒板に。うん。うん、でさ、中島ってもう一人いたじゃん。ああ、女の子。女の子で。うんうんうん。俺最初あっち座ろうと思って。なんでだよ。どうすんだろう。だってもう一人いると思わないじゃん。ああ、まあ確かに。そう、そしたらなんかちょっと島も違うし、前後女だし、うん、あれと思ってもう一回見たら、めっちゃ教託の前にあって、うん、こっちだと思って座ってさ、左見たらすげえ田舎者みたいなやついるしさ。それがノリオなんだけど。確かにさ、席前だったよね、二人。一番前。一番前だよね。そうだよ、教託の目の前。テストの時だけ一番前に行くんだよね。そうだ、一番前ってか、その、そう、出席番号順になる。なぜかさ、ノリオと中じゃ頭良かったよね。頭いいから。点数良かった記憶あるんだよね。なんでと思って。数学だけね。だって体育科の勉強だって全然別に頭いいも悪いもないでしょ。ないね。体育科の勉強は。そうね。そっか。うん、いやもう。その第一印象やっぱのりおが横ですげえ田舎もんみたいな、こいつ何部だろうと思っててさ。そしたらみんな部活になったらその着替えるじゃん。
そしたらノリオがジェフの意識来てるからさ、こいつジェフなんだと思ってやべえと思って、そしたらジェフだったわ、やっぱりびっくりした。懐かしいね。確かにジェフだと思ったな。見た目全然サッカーできなそうだったけどね、初対面の時は懐かしい。海くんは、懐かしいね。海くんはなんか俺見たことあった気がするんだけどな。そう、なんか俺中学生の時一回練習かなんか行った時、多分海くんいたんじゃないかな。あ、そうだ、そうだよね。マガジって俺瀬田とかいた時だよね。確かそう、そうそう、だからなんか覚えてて結構すんなり、あの時いたよねみたいな感じだったから。初日に俺地元誰も友達いなくてクラス、中地とだけ話した記憶ある。そうだよねそう、え、あの高校入ってて入学式、そう、初日でさ、みんな、あれじゃん、野鳥だったけど、千葉市だったり、市原市とかいろいろだったじゃん、俺、地元野鳥市なのに野鳥市誰もいなくてさ、俺も誰も知らなかったよ。俺は市原市じゃん。俺、八千子の野鳥なのに誰もいなくて。これはやべえと思ったら覚えてた、ほんとに。志村がミサンガ預かってるっていうコメント。懐かしい、懐かしい。まだ持ってんのまだ持ってんだ。これ誰か解説いる？いらない？いらないか。解説、あれでしょ、ね、だって、世界のエースだっけ、なんだっけ。なんだっけ、忘れちゃった。ノリオのこと、あれでしょ、好きな女の子がいて。好きな女の子のミサンガでしょ、作った。から手作り。そう、志村に預けたってやつ。まだもらってない。もらってない。え、まだもらってない。これトライ用によっちゃちょっとみんな悪者になっちゃうよね。トライ用によっちゃ。そうだね。いやもう、いたね。あの、火星科の子でしょ。うん。あ、八千代高校ほら、体育科と火星科あるって。そうだね。言わないと。体育科と普通科と火星科か、女の子だけのクラスだよね、火星科。今男もいんのかな、わかんないけど。いや、いないんじゃない？いないか。いないんじゃない？まあ、その3つに分かれてて、その火星科の女の子が、すごくノリオのことが大好きで、いたよね。ちょっと名前はちょっと挙げれないけど。名前は挙げれない。いたいた。預かったせいで鎖骨折れたっつってるシムだ。そうだ。鎖骨折れてたね。折れてたね。試合中ね。おバカなんかの確かに。懐かしいな。でもめちゃくちゃやっぱノリオさ、うん、あのすごい田舎者だったじゃん。田舎、まあ田舎出身だから、ね、田舎っつうのも千葉の真ん中だけど。いやでもそうだったじゃん、海くん見てそうだったでしょ、ノリオ。見てそうだった。もうそれがさ、なんかさ、修学旅行の時に、うん、誰か女の子に呼び出されて、うん、告白されんのかなと思って。なんか呼び出し食らって呼び行ったらさ、一つ言っていい、うん、あの奥さん見てるからやめてもらっていい。奥さん、いや奥さん見てる、見てる、やめてもらって。いやでもいや、笑い話じゃん。あ、まあまあ、そうそう、俺はその修学旅行で告白されると思って行ったらさまさかののりおくん呼んできてくれるって言われたからさ、うん、あ、中地がね、中地がってことか。そう、あ、そういうことね。俺が呼ばれて告白されるかと思ったら、うん、のりおくん呼んでもらいますっ て, 言って嘘でしょと思ったけどね。ね、それなんか覚えてるの、中地がそれ言ったの覚えてる。そしたらきっちりのりお告白されてて、そこからもう俺ら体育科の悪ノリがスタートして、ね、始まった。うん、あいつはアイプチだっつって、もうすごいことになってた。あったね、懐かしいね。アイプチのリオとかみんなで言ってたやん。ひどかったね。やべえ、12人しか見てねえ。みんな高校のあれじゃない？でもこれ一回録画したらあれでしょ？あ、見れる。ずっと残ってんでしょ？うん。いつも何人ぐらい見てるの？いつもね、今んところ中町っているじゃん。うん。中町でやった時は100人ちょっとぐらい。で、この前の野崎とか松下俊弘って同い年、うん、
は50人ちょっとぐらいかな。うーん、うん、まあ29期生怖い。29期生って俺ら29期生なんだっけ。分かんないな。これ多分勇気ってあれ1個下のやつだよ。高橋勇気って。ああ高橋。ああそうそう、全然覚えてなくない、何期生とか高校の。覚えてないね、全然覚えてない。高校って言ったってもうほぼサッカーしかしてないもんね。サッカーしかしてないね。休みなかったもんね、ほとんどね。なんかしないけど。でもなんか他校の話聞くとさ、うち野球楽だったの、ね、まあね、なんで楽だね。練習しなかったもんね、あんま。ね。そうだっけ？うん。いや、話聞くとね、もう国見とか、やばそうです。国見とかもそうですね、うん。国見聞いたらやばかったね、やっぱり。練習内容が。東高校もやばい。うん、練習内容というか、もう日常からもうこう、なんていうか、鍛えられてるというか。へぇ。うん、じゃ結構緩かったかな、緩いね。いや緩いよ、相当緩かったよ。まあでも県立高校だったからなんか自由な感じだったよね。うん、だって朝練2位だったもんね。うん、まあ、うん、あんま行ってなかったわ朝練まあなんか微妙だったよね、人数集まんないし。うん、ミニゲームだったね。ミニゲームしかやってないし、うん、大体喧嘩するんだよ。それでね。大体喧嘩する。サンマと喧嘩した俺。そうだ、サンマと。サンマとか言ってみんなわかるこれ。わかんない。わかんない。想像だけでいいのかでも。うん。サッカー部の上下関係はどうだったんですか。上下関係は。あったっちゃあったよ。3年生怖かったよね。3年生怖かった。そう、3年生超怖かったよね。2年生は、まあ、それこそ今清水のスカウトコーチやってる兵道くんがいたけど、そんな怖くはなかった。怖くないって言ったら怒られちゃうけど。でもあの人さ、怖くないっすよ、うん、結構あの怖くないけど、なんか一応キャプテンとして厳しかったじゃん。厳しかった。アイス食ってたら、おめえらアイス食ってんじゃねえみたいなこと、クソ言われるしさ。それ俺もフィジカル合宿でアイス食べたらクソ怒られたな。クソ怒られたよね。そうなんだ。中条いたっけそれ。いたいたいた。兵道さんにめっちゃ怒られた。何年生の、何年生の、何年生の時？1年とか、2年かな。1年かな。で、あの人2年のキャプテンとかだったから、あー、3年生に怒られるからね。うん、めっちゃ怒ってて。そうだな。レイソルで一緒になったらアイスめっちゃ食ってたよ、あの人夏場それで怒られてんだけど、こっちだと思いつつもう忘れてるでしょ、絶対そんな。忘れてる忘れてる、そんなこと言ったっけとか言って、うん、懐かしい。俺もだって速攻コーラ飲んでたもん。いや、飲んでたね。うん、ね、あ、合宿って？そう、あ、合宿中、あの走り合宿に。合宿中？ああ、まあそう。でも俺走り合宿結局1回しかやってないんだよ。1年の時？1年の時だけ。ノリは？めっちゃラッキーだった。3年もちょろっとだけ行った。そう、3年の時もさ、もう中地もさ、国体とかあってさ、うん、ノリもあって、ダブルスあんま走んなかったもんね。走んなかった。うん、死んなかった。そう、したらいいなと思ってた。そう、ノリオがやるって言い始めて、うん、マジでふざけんなと思ってノリオ何本か走ってたから、ね、合宿行ってんのに、だって何もやんなくていいって言われたらさ、いやいや、なんか気まずいでしょ。まあ確かに気まずいけどさ、うんうん、まあそれならいいやと思ってたらさ、俺やりますとか言って。あれでもなんか気持ちのね、持ちようだね。いつやめてもいいって思ったらね、なんか楽しいそれね、ずるいわ。あれきつかったもん、マジで。めちゃくちゃVIP待遇だったもん。めっちゃ VIP だったよね。3年生。先生に怒られた記憶ないもん。確かに。そう、うん、確かにね、中地のりようないよね。うん、俺は一番すごい時、先生に耳鼻科行ってきていいですかって言って、耳鼻科行ってたもん。すごいわ。今考えて。ノリをさ、サッカー人生で怒られた時あんの？いや、あるよ、いっぱいあるよ。あんの？
あ、でもプロになってからの方が多いかな。まあ怒られる、プロになって怒られるって感覚じゃないけど、うん、怒られたないね。だって怒られない。ね、中地ともなさそうだ。え、怒られたこと？うん。一年の時今泉先生にフルボッコされたけど。なんで？いやもう。嘘。うん。いや、あ、に、うん？一年生の時で一個上の試合、その3年生引退してから なったじゃん、うん、でその試合なんか出て、うん、もう永遠と怒られてた1試合中ボール持ったら、あ、試合中に、試合中に、うん、恐怖でしかなかった。まあ、今泉先生超怖いよ実は。いや超怖いでしょ、うん、怖い怖い。で伊佐子先生が来て、多分伊佐子先生も多分来たばっかでそんなにあれだったんじゃないかな、怒れなかったんじゃないかな。まあ、伊佐子先生もでも怖いっていう噂はあったよね、うん、あやとはぶん殴られてたけど。あのね、それ言ってもね。まああやとが悪いからしょうがない、うん、うん、そう、うん、昔サッカー雑誌でのりおくんが特集インタビュー受けて仲良しの J リーガーはに中地を挙げて高校時代のことを語ってたのがすごく懐かしいです。この人すごいなんか昔から知ってるってことだじゃん。ね。じゃああれだね、多分見たらあーってわかる人だね、多分ね。わかるかな。わかるんじゃない多分。そう、この川内さんと直井さんってあの多分栃木のサポーターの方なんだけど、ノリの時から来てくれて、そう、そっから毎回見てくれてて。てか増えないね、11人だね。ね、うん、始まってますってツイ、ちょっと URL わかんないんだよな。あれ、二宮からなんかあの LINE 来て始まんないんだけどとかって。嘘。8時8分にしてた、8時8分。え、でも始まってんじゃない、だってツイッター、ツイッターじゃねえ、ちゃんとね、言ってくれてる人いるんだから。うん、はじ、やった方がいいかな。なんか始まりましたみたいな、なんかじゃあれできないの、なんかこう、うん、ライブ配信ちょっと今やるわ。うん、全然あれじゃん、使いこなしてないじゃん。え、今日休みみんな。あ、海の仕事か。そうだ、来たのかな。え、でも16人になってね、増えた、増えてくんじゃない、徐々にみんなご飯食べてさ。8時半。 YouTube から共有ボタンで Twitter 選べばいけます。めちゃ詳しいんだよな。ちょっと、うん、ノリをもう質問終わり。質問終わりな。早っ。質問終わり。質問終わり。え、じゃあ、じゃあ俺から質問していい、2人目じゃん。え、いいよ。うん、休みの日何やってんの今。休み、うん、休みの日読書とか。休みの日っていうかな、読書、読書。読書絶対しないよ、絶対しない。で、あれはあれ何やってたの、この間ほら中地ゲームかなんかのさやつでさ、それもなんか配信してたじゃん、ゲームしながら。うん、あのゲームな、何なの、何のゲームなの。ゲームって何。なんかさ、いろんな知らない人がさ、ああ、あれなんかと犯人探しみたいなやつ。そう、なんか人狼ゲームとかいうやつ。あ、そう、人狼ゲーム。うーん、あれちょっとルールちょっと30秒で説明してくんない。ちょっとえ、30秒ぐらいで説明して。ちょっとこの中で例えば3人でやって、1人人狼がいて、うん、誰か人狼かって当てるゲームなんだけど、うん、それだけしかわかんない。人狼誰が決めるの逆に。人狼はその、あの勝手に、あ、選ばれんだ。あなたはさ市民ですとか、あなたは人狼ですとか。ああ、でもっと人が増えてきたら、なんか占い師みたいな人がいたりとかして、うんうんうん、あの人
が怪しいっていう人を調べたら、あの人は市民ですっていうか、うん、あの人は人狼ですとか分かって、うんうん、私人狼見つけましたって言ったけど、でもその人も騙してるかもしれないから、うんうん、そう、なんかまあうまく論破できないと見つからないようにずっと逃げなきゃいけない。そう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 、人狼はね。でなんかそのターン5分間話し合って、今日はじゃあこの人を、うんうんうん、あの、うん、釣りましょうっていうか、うん、してで夜になって、夜な人狼は誰か一人市民を攻撃しておくて、うん、で朝起きたら市民が一人減ってて、うん、でそれをなんか毎日繰り返してて、最後まで人狼が生き残れば勝ち。むずいな、俺もよくわかんない、あのそのルールが。そうそう、動画の編集というかあれ全部やってくれる友達がすげえやってるから、うん、それに参加してみた。51って何ですかって言ってるわちゃんと見てるの。ちゃんとちゃんと見てるね。ちゃんと見てる。今も当時のチームメイトとサッカーすることってありますか。高校の初蹴りとか。全く俺行かないんだけど俺も行ってないね。行ってないよね。なんかちょっと前に、何年か前に行ったよね。サッカーする機会ないもん、うん、俺あんまりも。俺らの代だけ誰も行ってないっつうだよ。あ、そうなんだ。OB 会も、うん、サトルだけ言ってるっつってた。サトルちょっと怒ってるよね。本当は行かなきゃダメだよね。本当行かなきゃダメ。でも本当スケジュール的にいつもなんか変な時じゃない。そうでもない。1月とか。1月の3週目のね、確か日曜日とかで、ね、選手の時はもうちょっと練習始まってたね。そうだね、うん、会社のイベントもあるから行けなかった。千葉はライバル、うん、強豪校千葉ですか。ライバル校はズバリどこだったんですか。まあでも市船じゃない。市船ならそうだよね。俺らの時はそうだね。流歌詞がまだ出てこないね、うん、時だったもんね。でも市船は1回しかやってないよね。そうだ、市船、あ、1回しかやってない。奈良市の方が多分2回ぐらいやってる。奈良市のも1回じゃない。奈良市のさ、だってインターハイ予選で奈良高に負けて、選手権予選で勝ったんですよ。そうだったっけ。中地の、俺は覚えても、中地が最後、あの関節不力感から閉じ抜いて決めたんだよ。ああ。それが選手権？奈良高、それ選手権予選。選手権予選で奈良高と同じグループだったの。それね、3次予選、その決勝トーナメント前のリーグで奈良高と一緒で、へえ。中地、うん、そう。そうだ、1位で行けば、一位だと逆サイドだったんだよね。そうそう、そう、1位で行けば、そう。で、1位で行ったんだよね。1位で行ったら、白陵に負けたけど。え白陵に負けた。そうだね。そうだ。懐かしいね。ノリオが、あの、すごい PK、ダフったんだっけ。ダフって。あ、ダフったのあれ。いや、俺 PK 蹴りたくないって言ってたんだけどね。うん、2メートルぐらい先でもうワンバンしてたもんね。こんだけの年齢で。でも1番手だったから次のやつらがね、うん、決めたり止めればよかったって思って。ノリオ1番手だったんだ。確か1番手だった。そっか。全員決めたんだよ。多分ノリオ2番手だった気がすんな。え、2番手だったっけ。1番手がサトルで、うん、ノリオ2番目で、あの、そう、バウンド、地球蹴ってたから、もう、うん、芝生ごっそり行って懐かしい、懐かしい。そう、そしたら多分で、その後、あの、J リーグ初ゴール、市原臨海で決めたんだよ、俺。あ、そうなん。そう、いい思い出で終わってるだから、そこ自分なりには。いや、結構、この話すると、ノリオが意外とへこんでるっていうので、結構ウケるんだよね。あの通り、いや、へこむよ、へこむ。それはへこむ。俺ら全然なんとも思ってないけど、そうそう、結構ノリオがへこんでんだと思って笑うんだけど。意外と素のリアクションで。あの時ほら、あの選手権行けばメンバーほらまた変わるじゃん。3年生また入れなかった人たちも、うん、だからそのなんか、思いなかったの逆に。え思いなかった。その選手権予選でさ、メンバー入れなかった3年生がいるじゃん。うんうんうん、でも選手権行けばさ、またメンバー変わる可能性があるじゃん。うん、っていうなんかプレッシャーなかった。みんなをこう背負ってるじゃないけど。そういうのが、まあ、いろんなのがあったよね。いろんなのがあった。うん、
まあだから外したってわけじゃないけど、うん、まあまあ、しょうがない。で、その前の年、2年の時、2年の時。ノリは決めたのよ、選手権予選。あ、そうそう、最後でしょ。そうだね。最後でしょ、決めた。うん。うん、よしとしよう。え、ノリが決めたっけ。決めたよね。ノリが決めた。2つ目じゃなかったっけ。1対1で PK だよ。確かそうそうでしょ。そうでしょ、うん、じゃあ。いや確かに。なんか。サッカー人生ナンバーワンゴール。お。ナンバーワンゴールを。点決めねえからな。中じゃあれじゃないの、ナノコンのあれ決めた瞬間、結構俺試合中なのに取り当たってくる。あれ結構エグかったよね。あれよかった、あれ試合中ちょっとね、泣きそうなって気がする、試合中のにあれ払おうと思ったけど。いや試合展開がすごかったもんね。でもあれだよね、超コース空いてたんだよ、あそこ。なぜかそう、めっちゃ左側空いてた。めっちゃ空いてたんだよ、めっちゃ空いてて、空いてるみたいな、ラッキーって感じだったんだよ。早く。そう、早くもうやら切らせろって言って、うん、で、そこ蹴り入るって感じだったんで、なぜか。うーん、シャーと思って喜んでったら、目の前にマサトいた。あいつ、めっちゃピッチギアまで出てきてた。マサト、こないだ話してたじゃん、マサト。ん？マサトの話してたじゃん。あ、ノリって言ったの？ノリの、そう、うん。あの時俺も行ったんだけど、中陣地福岡へ遊びに行った時に、ああ、そう、マサトがバイト落ちたって話。俺その時いたからね。そっか。あいつやばいからね、マジで。やばいね。そのやばかったね。女の子に振られて、うん、福岡まで新幹線で来ちゃって、で俺練習行ってる時に、その、うん、行く途中にゲーセンがあるから、そこで降ろして、うん、で練習2時間ぐらいやって帰ってきて、あのゲーセン行ったらもう人だかりになってるから、あいつ強すぎて二十何人抜きとか言って鉄拳まだ50円しか使ってねえって言ってたすごいやつだな、マジやべえ。中陣地になって居候してたでしょ。居候してた半年ぐらい。うん、あ、そうなんだ。そうそうそう、うん、所持金100円ですげえ1万5000円の鉄板コース食ってたわ。あー食ってたね行ったっしょ、あれノリも行ったっしょ。行った8とか、あのみんなでご飯食べた時ね。あ、そうそうそう、うん、お医者の先生、うん、先生と飯ごちそうになって懐かしいよね。で、マサトいたの。いたね。この YouTube でマサト出せば今度。いやちょっと顔面暴力だからダメでしょめっちゃいいやつだけど体増えないね。16人しか、15人いつも中島。ちょっと一回さ、会社の選択肢うん、何選択いいけどボタン押すだけちょっと15秒ね。うん、いつも中地はうちの代には鈴木のりおっていうすごいやつがいてって言うけど、どんなプレーが記憶に残ってますか。いやもうのりおのあの代表帰りが半端なかったかな。あのアンダーで行ったじゃん。ああ高校2年生ぐらい。そう2年生で行って、なぜか知んないけど、うん、タツはめっちゃ怒ってたけどなんであいつその枠入れないのになんか怒ってて。で、ノリオがさ、早生まれだったからね。2月生まれだからね。あ、そう。海くん。え？ノリオが代表から帰ってきたとき、ちょっとやばかったよね。化け物になったってこと？そう。もう覚醒して、そう、化け物帰ってきて、もう体つきもなんか全然違うし。そう、体つきがね。なんか体でかくなって帰ってきた。肩筋とか、そう。上と思って。すごいよね、あの2、3週間ぐらいで。2、3週間でも行ったのオマーンかどっかだから、ご飯全然食べれてないから痩せてたはずだけど。いやそっからもう化け物だったね。ね、化け物みたいなっす。いやなんか代表ってさ、当時、うん、それこそ田島幸三さん監督でさ、うん、まあ、知らない、みんな知らないし、知らない人たち多かったし、う
それこそ誰だろう、今で言ったら浩平とか工藤浩平とか、うん、菊池直哉、徳重健太、なるしょうもいたし、淳吾もいたし、矢野騎手もいた、結構いたんだけど、うん、なんか嫌じゃん、なんか恥ずかしいじゃん、なんか知らない人たちといきなりサッカーやるってなんか、なんか緊張するじゃん。そうなん。そうで、しかもなんか中東かどっか行ったし、うん、多分オマーンだった気がしたけど、うん、で多分ストレス溜まってたんだろうね、相当ね、うん、で学校帰ってきたらほら自由じゃん学校は、うん、だそれで楽しかったからなんかエネルギーが出てたんじゃないですか。いやもうすごかったわあれは。ちょっとなんか英雄みたいな感じだったもんね。なんかそうだね、そう集会だなんかで、なんか集会で前立ってさ、なんか好きな人がみたいな、代表からみたいな、行ってきますみたいな。あ、そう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 。まあ、でも確かにあの当時いなかったもんね。高校からだってプロ行く人もいないし。いないいない。いなかったもんね。羽生さんだってそれこそ筑波行って。筑波ね。兵藤さんもそうだし。ね。初めて2人がその J リーグになったの。じゃない？なのかな。うん。でもずっと左サイドの俺とノリオでやってたじゃん。うんうん。で、なんかそっからノリオフォワードに変わったじゃん。うん。したらもう、すごい試合つまんなかったもんね。ノリオが一人でバーって3、4人ぐらい引きずり倒して確かに思いっきりパコーンってシュート決めて入ってんって感じで後ろ見てるだけだもん。そうだね、確かに用意どんで俺だもんね。そう、用意どんって言ったらもう3人ぐらいにリオが全員飛ばして思いっきりシュート打って高3の国体で鹿島と練習試合してそごはたの手を弾き飛ばしてたのはマジビビったけどね。勝ったもんねやばかった、ね、結構ガチメンバーだったもんね、アントラーズね、うん、中田浩二さんいたりとか、本山さんとかいたし、ね、みんないたもんね、で勝ったもんね、普通にね。でもあの国体も結構きついんだよね、連戦でレーソルやって、鹿島やってとか、東京やってとかなん、うん、毎日。まあ、でも楽しかった。あの時はできたね。うん、できた。代表帰りの雨の試合だったような。代表帰りの雨。何言ってんだこいつは。勇気。これ二宮とか、あ？二宮とか志村まだ見てるかな。見てるんじゃない。見てんだったらちょっと返事してほしいな。で、うん、後で入ってきてほしいなむしろ。ここに。そうだね。うん。俺でもなんか全くと言っていいほど。2人の印象がないんだけど最初。ああ。だって俺試合も出てないし。うん、うん、なんか中地なんてそれこそ1年の時なんて全然試合何も出て、うん、まあ俺も出てないけど1年。同い年の試合も出てないから。そうだよね。うん、そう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 。イメージなかった。そう。俺も一応ノリオとなんか俺サッカーとか関係ないかな。3、4ヶ月ずっと初めて喋った気がする。嘘。え、興味なかったんじゃん。なんかグループが分かれたじゃん、なんかもうやつクラスで。ああ。初め、なんか、分かれてたよね。分かれてたかな。俺別に誰もいなくなかった。俺別になんか誰とってわけあんまなかった気がする。そう、なんか千葉市組とかと一緒みたいに見たよね。北詰めじゃん。ああ、北詰めね。中学校から一緒だったからね。うん。でもあいつ、あれが違うじゃん。普通科ってところだから。そうだね。ああ体育科じゃないか、うん、体育科って言うとなんかさ頭悪いって言われない？言われる言われるよね、うん、でも倍率めちゃめちゃ高かったよね。20倍ぐらいだったよね一般入試のね。あ、そうなんだ。そうだよ確かに結構ね高かったね。ね、だから推薦で入るしかないと思ったの。俺一般受験だけどね。だからすごいよね。俺も一般だ。そうだよね、うん、え？すごいじゃん。思ってないでしょ。全然思ってない。いや、思ってない、思ってない。瀬田とは。宮宮見てるよ。まあ、見てるね、うん。瀬田とは一緒にプレイしてた。瀬田ってどっちなんだろう？ 2 人いるんすよね。そうだね。タツと勇気が。どっちなんだろう。話が前後してすみませんが、皆さんの高校入学の決め手って何ですか？海野は。これね、
違う私立の高校に友達多いから行くって決めてたんだけど、うん、あの1個上の野球部の先輩にマジ楽しいよみたいなやつ行こうって言われて、うん、でちょっと受けてみようかなみたいな、うん、で受かったで受かれたみたいな感じかな、まあ、サッカーがそんなにやちこいったらサッカーも終わるだろうなと思ったから、ね、ほんまにこう絶対行きたいって感じだなと思った。じゃあ一番行きたかったわけじゃないわけ、他にあったわけ一番行きたいって。いや友達多かったのがその千葉エヴァっていうエヴァコあの流したそうなんそう、うん、こに行こうって決めたんだけど、そうそうだ、ね、でもそうやちこだったから、うん、先輩が結構でかいかもしれない。そのめっちゃいい高校だって高校近いもんな地元と。そうそうそう、ね、地元だったし、うん、サッカー強いしって言ってこんだけ強いと思わなかった、うん、もう俺も家近かったからなチャリで行けたし、うんうん、いや遠いでしょ1時間ぐらいかかってて26分って記録出してるからあのモモキンあのモモキンできたのえあのチャリコが入れてたもんね。あ、中地の CRS の。いや、確かに。あの筋肉。うん。やっぱ、羽生さんがでかかったかな、その前の。まあ、そうだね。ちょっと。中2ぐらいの時かな。そうそう、羽生さんが一船倒して全国行ったもんね。そうだね。それでかかった、ね。あれがかっこよかったな。ね。で、先生がなんか、今泉先生っていう先生がいるんだ、みたいな、うんうん、イメージだったな。だから、ノリはユース上がれなかった。そう、ユースめちゃめちゃ強くて、ジェフの時。うん、強かったね。そう、夏のクラブユース全国大会優勝して、うん、冬の高窓も全国大会準優勝だったから、1年で1回しか負けてないんだけど、うん、で、夏ぐらいまで、夏までレギュラーだったんだけど、なぜかユース上がれないって言われて。で、そうだったそう。で、どうしようかと思って、でも高校サッカー行きたかったから、高校サッカー行きたいなと思ってて、うん、で、まあ、市で市船じゃん、大体千葉一番強いし。でも市船その時、ほら、なんか走るっていう感じだったイメージ。あんま走りたくないし。で、一番行きたかったのは、帝京。帝京行きたかった。いや、なんかほら、それこそトンネルズとかでテレビでずっとやってたじゃん、昔。うん、そのイメージだったし、帝京行きたいなと思ってたけど、でもそうするとほら、家から通わないでさ、下宿していくじゃん、多分。それも嫌だな。家からギリ通える範囲、うん、県立高校って考えたら、野中しかなかった。ユース上がれてたら上がってた？いや、上がって、行かなかったね。ああ、そうなんだ。高校サッカーが良かったんだ。うん、高校サッカーが良かった。めっちゃ正解だったね。まあ、わかんないけど、ジェフ行ってても、あどうなってたかわかんないけど。うん、でもまあ結局、ジェフ、その時めちゃめちゃ強くて、トップ上がったのはグッピーと山岸だけだから、うん。みんな代表とか入ってたよね。そう。この間だから、まあ、そう、2個上に阿部勇樹さん、佐藤君、優斗君とか、うん、強い人たちいたけど、だね。確かに。で、まあ、なんだろう、普通に県立高校だからぐらいかな、なんとなく。え、ノリオ推薦推薦入試で受かった。ああ、で受かったんだ。うん。学校の勉強はちゃんとしてたもん、中学の時。いや、俺もしてたし。いや、俺。で、中学の時、それこそジェフの練習場が、うん、あの、千葉のさ、ディズニーランドの近くだったのよ。舞浜？と、舞浜。で、中学校終わって、そのまま電車乗っても間に合わないのよ、練習に。うん、で授業終わってすぐ、もう帰ってたの。帰りの会やらずに、うん、で。超気まずいじゃん、いつもそんな毎回帰りますみたいな。かっこいいじゃん。で、嫌だから、あ、そう、そしたらもうクラブチームってなんか学校から移動するじゃん、その。まあ当たり前だけど。うん、だからそういうのが嫌だから、もう学校で授業してそのままサッカーやりたかった。ああ、そうだから、そう、サッカー部がいいなって。なるほどね、うん、その経験がないからわかんないけど、でもそういう感じになるんだね。確かに、なんか俺が言うのもなんだけど、2人ともあれだもん、雑草だもんね。いいね、いいね、雑草いいね、いいね、雑草だね。中地雑草なの？いや、俺雑草でしょ。あ、でもそっか、
推薦もして、でも野球行きたいから一般受けて、受かって、で最初入っても試合も出れなかったし、ただナベさんのヘディング練習からちょっと覚醒し始めた。これ誰にもヘディング負けねえわってなって。確かに一番でかいやつ立つところでも強かったもんね。そうだね、なんかそっから評価が上がってったから。でもさ、あの時やっぱさ、高校1年生とかさ、体がさまだ出来上がってないからさ、うん、まあ、しょうがないよね多分最初ね。だって俺トップ下とかやってたからね。うん、だってそうっけ。そうだよ。で、あの、うん、左サイドバックに教育実習の先生にコンバートされて。へえ、そっからだよ。知らない。そう、すごく知らない。すごく嫌だったけど。え、なんで一緒にやってたのに知らないんだろうね。いや、なんかね、3チームぐらい分けられてた。人数多いから。あー、60人ぐらいいたもんね。50何人か。で、教育実習の先生が3人来て、3人が各チームを受け負ってたから、うん、多分俺らバラバラだったんじゃないかな。うん、でも左サイドバックやれって言われて、そっから、うん、なんでだろう、ね、能力を、あの見て言ったのか。左サイドバックいないからやれよって言ったのか。いや、絶対そうです。サイドバックいないし、うん、その後も実習生の先生すごいね。そう、高一の時誰先生、高一の時誰、いや、わかんねえ。羽生さん高3の時来てくれたよね。来てくれた。そうだね、すごかったよねあれね、うん、高校のね、教育実習の先生が羽生さんたち、贅沢だよね。うん、ねえ、レジェンドみたいな感じだもん、ね。憧れだもんね。ね、うん、ね、うん。確かに。ちょっと飲み物取ってきていい？うん。志村も見てる。そこ仕事場？海の。職場。そう。事務所。事務所で。そんな電話してていいの？電話してていいの？でもね、みんな帰った、みんな帰った今。さっきちょっといたんだけど、みんな帰った。あの、なんだっけ、金沢のさ、うん、サポーターの人たちまださ、あれでしょ？そのままずっとサポーターやってるんでしょ？やってると思うよ。やってるし、俺が知ってる人はやってる。うん。で、その人たちも見てくれてんじゃない？うん。結構忙しいし、見てないと思うよ。いつから左バック？え、ノリオはさ、左サイドハーフとフォワードどっちが好きなの？フォワード。まあ、そりゃそっか。うん、守備しなくていいから、走んなくていいし。でもさ、ノリオ左サイドバックとかになってったじゃん、プロになって。うん、なった。いや、なんかもうノリオみたいな強烈なやつが左サイドバックになってくると、俺とかもう立場なかったもんね。え、でも俺別に守備できないから、うん、でも日本人の監督はそれ分かってくれて、うん、日本人の監督は左サイドバックにしない、うんうん、外国人の監督が必ず左サイドバックに持ってくるから、うん、もう言うもいつも、いや俺無理ですよって、うんうん、まあ、守備言うんだけど、走れないけど、でもすごい頑張ってついてくるよね相手に。いや、だって別にサイドハーフやってる時とか一生懸命はやるけど。そう、めっちゃきつそうな顔してさ。守備ってほらセンスじゃん、うん、正直結構ポジショニングと相手合わせなきゃいけない。いや、めちゃくちゃサボるやつもいるけど、意外とノリをサボんないでちゃんとついてくるよね。ついてくるけど、うん、顔いっちゃってるけどね、もう。めっちゃきつそう。だからあの守備で使いたくないよね、体力そんなないから。そう、だから俺も前にいるときはできるだけあの下げさせないようにしたけど、うんうんうん、でもまあどうしようもないときは頑張ってついてきててさ、申し訳ないなと思いつつ。で、言ってよ、来なくていいって。いや、来なくていいって言ってよ。まあなんか言ったら一人で止めようと思えば止めれそうなあれだけどさ、うん、でもプロになって、それこそ東京のときとか、金沢ジョーさんと左利きのすげえ上手い人がいたんだけど、うんうん、はもう言ってくれてたんで、うん、いい、守備しなくていいって、うん、ないろって。でも3トップの左とかやったらもう結構最強だと思うんだけどな。そうだね、ガス好きだったね、うん、FC 東京の時もなんかそんな感じじゃなかった？そう、そうだね、4-5-1とかだけど、まあサイドウィングだったね。4-2-3-1の左とか、うん、もう3トップみたいなもんじゃん。そうだね。ノリオ小学校からずっとだもん。うん、
小学校からずっと左サイドっていうか、ウィングやってたから、うん。で、小学校の時のコーチが、あの、後の、その今いる海野の、ジェフのアマチュアの監督だよね、片岡さん。片岡さん。そう。うん、そう、片岡さんよ、サッカーの。そう、小学校から。のりおくんはフリーキックのイメージ強いけど、高校時代は中地の方がフリーキック蹴ってたんでしたっけ。俺が蹴ってたな。そうだね、中地の方が蹴ってたよね。コーナーキックは多分蹴ってたけど、フリーキックは蹴ってたけど、コーナーキックは全部のりおかな。うん、あれ、行くの遠いからですよ。いや、ちょっと一回蹴ってみたら、もう何回もニアに引っかかって、俺センスないと思って諦めた。あ、絶対無理だ。フリーキックはあれだったけど、うん、ノリオ仲が良かったからね。うん、キック前そこなかったっけ、しこいなかった。いや、みんな上手かったでしょ。ね、俺らの代結構強かったと思うけどな。強かったけど結果が出なかったっていう、ね、あるあるな、うん、練習試合とか負けたことないで。練習試合はやろうな。マジで分かる。それこそさ、ほら、俺ら別にあんまり知らなかったけど、東京と練習試合したじゃん。東京の、FC 東京の、うん、東京があの時練習試合にする一週ちょっと前ぐらいかな。あの子たちクラブユースで全国大会優勝してるからね。あ、そうなんだ。そう、俺ら6点ぐらいぶち込んで勝ったんか。勝ったっけ。勝った勝った勝ったんだ。そう、勝った。めっちゃフォワードのやつ喧嘩した覚えしかねえわ。そう、勝ったっつってた。へえ、練習試合は強かったんじゃない。でも、まあ、俺らが2年の時のが一番強かったもんね。まあ、2年か。うん。ね、2年の時が強かった。インカハイ。インカハイの森を負けもってしてるの、国でさ、なんかあの、1個屋の、うん、最強の時、うん、結構、のどだけチンチンしたよね、国内でね。まあ、それも代表帰りだったからじゃない。確かそうだ。すげえ楽しんで代表から帰ってくる。ストレスないかな。でもさ、今考えたら、あの、おかしいのが、その2年の時の選手権予選もそうだし、インターハイもそうだけど、代表と重なってんだよね。帰ってきてさ、試合終わってんだよね、1試合とか。それおかしくない？よく考えたら。確かに。スケジュールね。スケジュールあれだね。ねね、おかしいよね。でも言えないじゃん、そんなの。先生とかに。うん、こっち残りたいんですけどって。うんうんうん。うん、っていうなんか思い出があるな。代表行って本当にすごくなったな、マジで。え、ね、あんだけ変わんのか、ね、あれはすごかったな。すごい。うん、俺別になんかあんま代表でっていう感覚がないけどね。そう。うん。まあ、気持ち悪かった。経験大事だなと思って。高校のなんかほら、それこそ体育科だからさ、夏はさ、1限目は普通に保健体育やって、次、機械体操やって、遠泳実習3時間目、4時間目やって、バスケット、バレーやって、部活やってた時の方が一番なんか、体きたなと思うけど。え？違うの。え？そう。永遠やつだっけ、のりお。やってやった。永遠のやつだろ。ああ。あの時まで一番使った。ダボスより。え？やってないからダボス。ダボスやってないけど。1年しかやってない。1年しかやってない。でも1年目やったもん、ちゃんと。1年目やったもんじゃない？ 1 年目やった。いや、マジきつかった、あれ。朝起きて6キロ。10キロじゃなかった。いや、俺らの時ね、6キロに減らしてくれてたんだよね。そう、朝10だって言ってたんだけど、6キロっつって、うん、何年の時？3年の時？いや、1年。へえ。なんかあの、何だっけ、フィジカルコーチいたね。ドライホンだったし。バスのうんちゃんでしょ。バスの、そう。あ、そう忘れた。え、俺らが1年目の時から全員6キロだったの？ 3 年生も。俺らの時6キロで、うん、多分3年生も6キロで。違う、あれだ、分かった。その年さ、ほら、あの3年生インターハイ、インターハイかなんかあるから、あんまがっつりできないっつって、うん、でも全国大会優勝したじゃんね、それでね。そうだね。
だから6キロになったんじゃない？かもしれない。ね、6キロぐらいがいいって。すごいよね。でも次の年とか、俺らは多分あんま走ってないと思うけど、10キロらしい、10キロだったらしいよ。1個下のやつとか言ってた。朝10めっちゃ使ってた。卒業したら、卒業したら。なんて？卒業したら。卒業したら10キロになった。いやいやいや、俺らがもう2年とか3年になってきた時ぐらいに、俺らもう走んなくていいみたいな。言われてたけど、その下の子と1年生とか2年生とかは10キロとか走ってたみたいな。ああ、そういうことね、そういうことね。かわいそう。そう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 。なんか卒業した後ダブルス2回行ってたでしょ、へしこ。うん。増えたっす。あ、そうなんだ。でもさ、でもさ、プロ入ってさ、国見の話とか聞くとさ、すげえ走ってるよ、国見、果実。あ、そうかな。まあ、市船もそうだけど、すげえ走ってる。走ってなかったよね。走ってないよね。走った方がいいんかな。どうだろうね。でもまあ、財産にはなるよね。まあ、高校生はやっぱ走った方がいいんじゃない、うん、まあ、プロもだけど、もちろん。プロになってやっぱ走れるもんね、そういう選手はね。うん。すげえと思う。うん。12キロって来てるけど。やちこ。今送った。え？今送ったんだ。そう、とりあえず、高校の同級生をこっからちょっとずつ誰か入ってこれそうなら全然、うん、引き続き皆さんはちょっとこの流れでも入ってくる勇気のある人いなくねえわ。いるでしょ、大概やつらは入ってくるでしょ。あれでもあれいいんじゃない、高校のさ同級生じゃなくてもいいんじゃない、八千代高校のなんか重なってるというか、うん、なんかまあ人たち八千代知らない人たちはあれだけど、八千代高校関係、今泉先生入ってきてほしいね、伊佐子先生というか。いやいや、伊佐子先生も辞めるって言ってたよ、ね、もう65で今年。伊佐子先生の会ったこの前、指導者講習会で。あ、そう。奈良市の岩井マクソ。あ、マクソ。マクソ行くとなんかみんな辞めるね、今泉先生も。ここから JFA 行ったし。もう65になって、もう辞める。そうなの、65も。うん。って言ってたよ、やめるっつって。もう温度差が、まあ、八千代の時とかみんなその最後までそのやっぱやり続けるんだけど、マクソとかはもう、うん、やらない、途中大会の途中とかでもう学業に専念しますとか言ってやめてっちゃったりして、また一からチーム作り直すのがほんと大変っつってて、うん、だからもうやめるんだったら今やめてくれって言ってる、もう言っちゃうっつうか、途中で抜けられるのが一番困るから、最後まで貫くやつはついてこいみたいな、うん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 、でこの間、うん、コロナ前ぐらいに会いに行って、うん、マクソーまで、うん、でそうなんかまあこういうことで、まあ自分がやってることの営業も兼ねて行ったんだけど、うん、ノリオは何してんだっつってた。多分俺らだけっぽい、連絡してないの。そう、みんなしてるの先生。まあそれはそれ。いや、まあしてんじゃないかな。まあそうだよね。それはちょっと申し訳ないね。俺はもうタイミング逃したって言ったけど。すいません。いや、俺でも一回ね、なんか現役の時にね、高校一回行ったよ。あ、そう。いや、そう。で、その時ちょうど今浦和にいる長澤和樹が高3だったかな。うん。で、伊佐子先生が俺にしっかりと言ってた。俺の指導者経験上最高傑作ができた。あ、そう。長澤くん。あれ、俺じゃなかったんだと思って。って言ってた記憶は。まあ確かにレッツで VV してるもんね。うん。のりおくん、今年も6時半から小石川行ってあげてください。小石川入って。旗。朝サッカーね。あ、そうなんだ。
ああ、そっか。そう、カモスポーツの人たちと一緒に朝6時半キックオフで試合があるんだけど、うん、何回か行かせてもらって、はい、戦力にならないからお前クビだって言われたんだけど、うん、中でまだ早起きできんの今。え、起きてんの中で。朝早いね今。朝早い時もあれば遅い時もあるし、うん、全然イメージ早い、早いイメージないから早いよ。急だな、竹雄。え？竹雄が急だなって。竹雄？竹雄見てんの？いや、見てないと思う。いや、二宮とか志村全然入ってこんやん、逆に。俺、これノリオにも行ったことあるけどさ、多分、うん、ノリオさ、高校生の時にさ、うん、まあ俺は大学行くんだみたいなノリずっと言ってたじゃん、うんうんうん、でもなんかジュビロの練習とか行ってたじゃん。うん、ジュビロ行った、ね、うん、で、俺 FC 東京の練習行ってたじゃん、うん、行ってた、高2とか高3から、うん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 、で行っててさ、まあちょっと FC 東京行けんのかなみたいな、ちょっと内心思ってたりして、うんうん、まあプレーも結構、うんうん、悪くなくて結構選手たちも褒めてくれたし、うん、自分たちは、うんうん、自分なりには結構納得してて、うん、まあ結構いけんのかなと思って、でどっかのなんかね FC 東京の試合をノリオと一緒に見に行ったんだよね。アジスタ、そうだっけ、東京の試合見に行ったっけ。そう、アジスタ行って、でアジスタの周りになんかあロイホかなんかあるじゃん。ああ、あるあるある。であそこに当時のスカウトの人にと3人で飯食ってて、山崎さんね。そう、山崎さんと飯食ってて、うんうん、結構なんか真面目な話なんだけどみたいな、うんうん、でノリオって FC 東京多分その1回とか2回ぐらいしか行ってないと思うんだ、その時1回だけだね。そうだよね、俺結構5、6回ぐらい行ってて、うん、でその山崎さんとの話になって、実は中地申し訳ないんだけど多分、うん、ユースからちょっと今年から始めてあげたいからって、多分小俣君とか、うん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 、そう左サイドバックのそう、あげたいからちょっと、取ることはできないって言われて、うんうん、分かりましたって、うん、でノリを来シーズンから来てほしいとか言ってさ、うん、俺隣にいてめっちゃきつかったんだけど。あったね、あれめっちゃきつかったわマジ。まさしくプロってこういうもんだなみたいな。いやもうほんとせめて分けてやってほしかったわ。まあ、もう俺の話なんてその5分ぐらいで終わってさ、ノリオに来てほしいから口説きみたいのが始まっちゃってさ。確かにあったね、きつかったわあれ。高校生あれ、あの時だから、そう、東京がほらクラブユース優勝して、うん、そうなったんじゃない、やっぱあげたいというか、うんうん、ユータと小俣君でしょ。ユータと小俣ね、うん、あれは本当にね高校生にやっちゃダメだよあれ。でもいいじゃん、その後ほら湘南行って開幕スタメンで出たなんて。いや、まあ、なかなかあれすごいよね、なかなかそれね。高卒まだ卒業してないしね、2月だから。卒業してない、卒業式前 で、ね、でその後みんなで集まろうって言ったら誰一人とも連絡取れなかったからね。まあいろいろあってね、いろいろね。マジね、いろいろあったよ、うん、確かに事件だよあれは。あれ事件だよなんね、事件。それこそ俺海君に電話した。でもいいんじゃない。確かに全然出ねえの。タクシーめっちゃ来てくれ、出れない。湘南じゃないか、平塚かの時。うん、いや湘南だよ。湘南だった、うん、あの時 J2 でしょ。 J2 か。その後 J1 上がった時いたの。いや、いない。あ、いないんだ。うん、もう全然、もう J2 もいいとこの J2 だね。うん、湘南以外なんかオファーあったの？ね、大宮と、うん、あとね、大分がなんか、あの芝小屋行ったじゃん、うん、うんうんうん、それでなんかすごい探ってきてくれたりはしてたよ。へえ。大宮はなんか3… 大宮3年契約ぐらいだったけど、うん、まあ当時も J2 だったけど、竹雄、え、ミュートになってる。竹雄。いない、どうした、ごめん。
これあれ今 YouTube 流れてるからこれやらんだよそういうの。あの誰かで今日めっちゃ入ってんだよ。いやどうしたそのキャラ今ねもうずっと在宅だからね。何してんの中に説明しないと誰も知らないんじゃないこれ。誰も知らないんじゃない。この今来た人は八千代高校の、サッカー部3年間一緒にやったチームメイトです、けど普通科なんでちょっとクラスは違いますけど。めっちゃ子供来るやん。めっちゃ子供来るよ。見せて見せて子供。海のとこでサッカーやってんじゃないの。もうね海くんとこ潰れちゃったからね。あやってないんだ。うんそう潰れちゃった。言わない方がよかったか。もうその話大丈夫したから大丈夫。竹雄の奥さんって八千代の人でしょ。八千代。そうだよね。うん。めっちゃいい家に住んでるからね。そうなん。一級建築士だけ。どこ？あ東京で？東京。東京いるんだ。東京あの武蔵。あ、武蔵小平が武蔵小平。ちょっと待って。J リーガーから代理人になった人はあまり知らないけど、代理人の仕事を選んだ理由は何ですか？代理人の仕事を選んだ理由？うん。ちょっと待って。選んだ理由、今結構いろいろね、考えたね。うん、何の仕事を、まあ、引退して、何の仕事しようかなと思った時に、うん、まあでも、まあ、最後こう代理人やってもらってた方に、まあ、誘ってもらって、まあ、始めたんだけど最初は。あそうだったんだ。そうでもなんかこうやっていくうちもそうだけど本当は東京とか、まあ、大宮はもうあれだけど東京のこうスカウトとかチームに入りたかったんだけど、まあ、なんとなく入れてくれんのかなと思ってなんとなく行ったら飽きないんだけどって。きっぱり言われたから、あもうなんかもうなんていうんだろう選手やってたけど、まあ、いつまでもこう東京の人間じゃないなみたいななんかあるじゃんたまにそういう、うん、っていうのを思ってあもうなんかあんま頼っちゃダメだなみたいな思ってでそこから指導者やるか何かやるかっていうのを考えた時に指導者は結局ほらいつかね J リーグの監督になれたとしても選手の時にやっぱこう0円提示受けるのと一緒じゃん、うん、結局それを40、50でもう一回それやられるっていうのもなんかちょっと嫌だなって思って、うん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 、それは言ってるよねいつもね。そうであとはまあいろんな人のほらスクールから始まってジュニアユース、トップ、まあ、サテライトトップみたいな感じでやっていく人の話を聞いてるとあなんかちょっと自分は合わないかなっていう流れ。まあ、あとは代理人、現役時代結構代理人の人みんなお世話になったから、うん、まあなんかそういう興味はあった、本当に、うん。面白そうだよね、代理人って。大変そうだけど。じゃあ、大変だよね、今回。なんか自分が試合してる時よりも、なんか試合はこう緊張するね、結構、見てるって。やっぱ怪我してほしくない。怪我してほしくない。あるし、やっぱ活躍して、年俸も上げたいし、うん、移籍させたいし、チームで複数年契約取らせたいしとかって思いがあるから、なんかその辺は結構、自分が選手の時よりかは、なんか結構、シビアというか、すごい一生懸命考えるし、うん、もちろん当たり前だけど、選手の時なんて別に、年俸もチームも別に、こだわりもなんもなかったかな、うん。うん。そういう意味では、まあ。海君って代理人とかいたん？うん、俺はない、その全然ない。もう自分で切り開いてた。そうだね、その、なんかね、結構のリザーブズの時に、それな結構なんかその、うん、宮田美世さんとか来てくれてて、うんうん、それで制限のなんかパイプだったの。ああ、そうなんだ。それでか、制限、ね。今ね、結構でも代理人いないと、結構選手は厳しいかもね。ああ、そうなんだ。うん。今、海外とかめっちゃ多いじゃん、行く人。
これも代理人とかで行く。代理人もそうだし、まあそのプロじゃない子たちは自分でなんかこう誰か知り合いを使って行ってたりするし、うん、俺が辞めるぐらいの時ってまだ多分タイとかがこれからぐらいだったから、タイはもう結構日本人行き尽くしちゃったからちょっと厳しいよね、もうね、うん、もうそれこそブラジル人とか呼べるようぐらいになっちゃってんじゃん、うん、タイとか。そうそうそう、だね。海外考えなかった。海外、うん、いや、リトバルスキーの時に、うん、あの、お前を海外に連れて行きたいって言ってくれたから、うん、その時にケルンと、うん、当時高原さんがいたハンブルガー SV に、うん、ちゃんとあの練習場、練習に来いみたいなの文章とかちゃんと送ってきてくれて、そう、リティがあのトーマス・クロードっていう、うん、あの高原さんとかの、うん、ついてる代理人をつけてくれて俺に、うんうん、金はリトバルスキーが全部トーマス・クロードついたの中に、ついたよすげえつけてくれて、お金はいいからっつってリティがなんか全部あれしてくれて、うん、でそのあのケルンと SV ハンブルガンに行く話を持ってきてくれたんだけど、うん、横浜 FC がダメで、あ、出してくれなくて、うん、でその後カズさんがシドニーにトヨタカップ行った時も、うん、リトバルスキーがシドニーの監督で、うん、やってたね、そう、うん、カズさんと俺を呼んでくれたらしいんだけど、うん、全然知らなくて、練習中にカズさんが、うん、お前もシドニーの話あったの知ってたとか言って、うん、全然知らないっすみたいな。うん、でもなんか J、 まだ J 上がれる可能性薄かったけど、 J1 に上がれる可能性薄かったけど、事実上消滅してないから、カズさんは OK だけど俺はダメみたいな、うん、そうだからちょっと全然行きたかったけどね、うん、なんかそういう夢ではあったけど、まあ、無理だろうっていう気持ちがあった中で、なんかそういうリティが具体化してくれたから、うん、だから行ってみたかったけどね、そこまでその練習とか、まあ、契約するしないはどうであれ、なんかため、うん、行くチャンスがあったからそれは行ってみたかったな。うん、うん、でなんか行ったらそれで面白そうだね、なんかメンタル的にも行ったらね行って、うん、行って化けてたらもうやばいっしょ今これもう今13人どころじゃないでしょ、2万人ぐらい。減ってる。減ってる。そう。でも、ノリウがその海外行ったのやっぱすごいよね。フランス。いやー、まあでもまあ、結果残してないからね、なんと見えないよね。普通に帰っていったから。でもそこに行けるっていうのはやっぱすごいと思うわ。うん、俺すごい障害あったからさ、その。ほぼ、何、勢いで勢い。うん。でも大事じゃね。うんまあね、でも今となったらもし自分が契約してる選手がもう同じことを言ったりとかしてたら、うん、ちょっとなんかちゃんと説明してあげないとなっていうのはあるね、もちろん海外行きたいっていうのをもし言ってきたとしたら、うんうん、だからまあいいところを捉えればいいけど、やっぱリスクあるから、やっぱ J リーグに1回、ね、出て離れちゃうと戻ってこれないっていう可能性があるから、うん、確かにそこは結構リスクあるかな。ずっと海外行きたいって言ってたもんね。で最初はね行きたくなかったね本当は。あ、そうなんだ。そうで、それこそワールドユース最後20歳の時出て、でオリンピックの候補ちょろって呼ばれたから21ぐらいまで最後海外行ってたんだ、代表で、うん、その時ぐらいはやっぱほら20歳ぐらいだとほら東京とかでさ試合出れる方がさ、なんか別に代表が嫌だとかじゃなかったけど、やっぱ選手とか A 契約になるとかさ、ね、450分 J1 だと450分達成したらとか、うんまあ、お金もそうだし、なかなか代表行って帰ってくるともうなんていうの、ちょっと積み上げてたものがなんていうの、もう違うやつの方が調子いいからって言ってそっち使われちゃうじゃん、うん、だからあんまり行きたくなかったんだけど、まあ、でもなんかそういう経験がなくなった途端からやっぱ海外行きたいなと思って、あの
2年ぐらい、1年行ったの。1年。1年か。半年でもいらないって言われて。いやもうやっぱ海外っぽいね。いじめはなかったけど、まあでももう、ほぼ戦力外だから、精神的にはまあ、きつくはなかったけど、まあ、しんどかったかな。なんか、日本だったら一応、まあ1年間契約があったら1年間ちゃんと面倒は見てくれたりするけど。うんうんうん、あ、でもお金とかちゃんと、まあ、あれそういうのはちゃんともらってたし大丈夫だけど、うん。でもなんかもういらないみたいになったらもう、まあ、結構はっきり、海外っぽいね。やっぱ日本っぽくない。日本は、まあ、でも日本もさ、ほらブラジル人とかって、まあ、使えないって言ったら怒られてたけど、まあ、確かに戦力にならない。こう日本人の方がね、でも言うね、うん、やれよとか、なんか態度で出しちゃう。外人の子たちの方がそんななかった。そんなっていうか、まあ、俺が分かんなかったのもあるかもしれないけど、そんなない。彼らの方が結構なんかこうフレンドリーというかかなと思って。日本人は結構ね、バチバチ言うからね。あ、そう。しかも裏で言うでしょ、日本人は。確かに。外人に対して。確かに。それはなんかこう、俺もプロのチームにいたときに、なんかちょっとなんか、まあ、救うって言ったらなんか上からだけど、うん、なんかもうちょっと助けてあげたいなっていう選手何人かいたから。うんうんうん。それはなんか海外行って思ったね。フィリピンはどう？フィリピンもいい経験だったよ。フィリピンも結局1シーズンしかいなかったけど、うん、あの外人扱いだから、もう本当もう、なんていうんだ、日本でいう本当、ね、一番こう、エースというか、うん、結果を残してくれないとっていう立場だったから、まあ、そこでは、まあ、残せなかったけど、あ、残せなかった。そういう扱い、うん、レベルは扱いしてくれたから、強いチームは強かったよ。レベル高かったよ、全然。ハーフの子たちがいるから、ハーフの子たちは例えばブンデスリーガーでやってる子たちもいたし。あ、そうなんだ。でフィリピン戻ってたけど、強いチームは1チーム2チームあったかな。でも日本が一番ね、環境も恵まれてるし、大友くんとかいたでしょ。そう、大友さんもいたし、それこそ柳川も一緒にいたし、今フィリピン代表のハーフの子2人もいるし、結構だから日本人の多いチームだったの。なんかそれだったらなんかいいね。なんか楽しかった。なんかさ、J リーグ2人入ってた、ちょっと思ったのよ。一回さ、さっきの海外の話じゃないけど、干されたとするじゃん。J リーグって干された時、またこう同じチームでさ、こう、監督がまたちょっと見方変えて、使ってくれたりするの？人による？中地はだってずっと試合出てたじゃん。言っても、現役生活。俺はなんか結構、出た時あれば、出なかった時の方が多いみたいな感じだから、まあ、いやまあポジションとかにもよるんじゃないかな。俺ディフェンスだからやっぱなかなか変わることないんじゃない、シーズン通して、まあ、安定してれば多分変わらないし、フォワードってやっぱその結構調子というかさ、結構ポジション枠も少ないし、結構相性とかもあるから、結構目まぐるしく変わったりするから、なんか干されるって干されてるっていう感覚はないよ、正直。あ、ないの、ないの。まあ、一回俺、神戸の時に監督と喧嘩して、まあ、完全干されたっていうのもあるし、あるけど、大宮の時ぐらいになったら、27、8ぐらいだったかな。ぐらいの時は、まあ、試合出れなかったところの立ち位置から試合出れるまでの、なんか、自分で考えて、もうそれこそ毎日、なんか別に誰にも言わないけど、戦略考えるわけよ、なんか毎日。試合出れるまでどうすればいいみたいな。例えばレギュラーで二人、その時のノバコビッチってやつと、ズラタンがいたんだけど、で、長谷川優がいてとか、あと誰とか、ワード一人、ヨンチョルもいてとか、何人かいたのよ。彼らとこう序列をした、こう自分で考えたって今、じゃあ6番目ぐらいだったりするじゃん。
なんかその時にじゃあそこから一番手になるためにはどうすればいいんだろうっていうのを毎日考えてって、結局最後スタメンでそれがなんかかなってスタメンで始めた時はなんかすげえ充実感あったね。もうなんていうの、例えば1に決めてたのは1回の練習の紅白戦とかゲーム形式では絶対点取るっていうのをなんかよくやったの。そしたらなんか、そうそうそう、そしたら例えば、A チームと B チームが練習紅白戦やってる時最初、まあ、C ぐらいだったところが B になって B から今度 A になるとかっていうのがすごい出てきたから、まあその時の監督はちゃんと見てくれてたかなとは思うからいいけど。サイドバックやってたよね、アメリ、あ、フランスから帰ってきて。そうだね。で、あの時 J2 だっけ？うん、J1 か。J1 で、J1 でしかやってない。あ、そっか。あ、そっか。J1 でしかやってない。そっか。で、残したんだ。そうだね。残留させて、うん。で、次の年、全然出なくなったんだよね。そうだね。そうだね。最後のあの残留の争いしてた時は全部、ほとんど出てたのにさ。そう。なんか毎年ね、左サイドバック補強してくるんだよ。あ、そうなんだ。最初キム・ヨンゴン、韓国代表監督変わってないでしょ。監督途中で変わった。うん、でその後下平拓海って今ジェフにいるんだけど、拓海が来てって感じで結構、まあ、2番手3番手に自力になっちゃったからあんま出れなかったね。厳しいよねプロの世界は。まあ、厳しいよね。もう出れないっていう時点で年末のもう紙が0円っていうイメージしかないからね。もう日頃あ、もう来年飯食えるのかなみたいな、まあ、そこまで毎日そこまで考えてないけど、でもやっぱそういう意識はあったね常に。竹雄復活した。食べればなんか、てかなんかただのオンライン飲み会に誘われただけだからごめんこれ全然違うじゃん今ライブ配信してるから。中地が中地がユーチューバーになったから、みんなちょっと来いって言って。あの、ユーチューバー。ちょっとあの、面白かったらチャンネル登録するね、中地。うん。でもあの、ファンの人たちを考えて作ったチャンネルだから。人数じゃないと。そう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 。でも、ノリオに会いたい人、海くんに会いたいサポーターの人って絶対いるからさ。なるほど。そういう人たちが触れ合える場にして、ね、なんか元気ですかとか元気な顔を見せれればいいかなと思ったんだけど今18人、うん、過去最低だわ。ほぼ身内じゃない身内、うん、結構少なかったな、ね、結構行くと思ったんだけどな。中で何してんの今。うん、仕事仕事、うん、どっち一番メインというか、いくつかやってるのかもしれないけど。あー、まあ一つブランドあるじゃん、エシェルっていう靴下だったり、ユニフォーム作ったりとか、そういうのをやってるのと、うん、あと今ね、地元に帰ってきてね、うん、地元からちょっとサッカースクールやろうかなと思って。もうもろ地元で草野の。あ、そうそうそう、草野。で、うん、なんかグラウンドがあるから、うんうん、でやっぱ地元だとやっぱいろんな人顔聞くし協力してくれる人もいるし、うん、そうそうそう、なんかね去年スペインにちょっと監督業として一回行った時にちょっとなんか面白くて、うん、なん小学生カテゴリーは小学生そうそうそう、それでなんかやってみようかなと思って。でもなんか横浜事務所とかも横浜にあるんだけど、横浜からやってもなっていうのがあって、それだったらなんか地元から始めてみたいなっていうのがあったから、そう地元で始めるのと、あとはまあ別にこれでなんか YouTube は収益求めてないけど、まあこれも一つあのみんなのサポーターたちが、サポーターとファン、ん？違う、選手とサポーターの人たちがちょっとつながれる場になればなと思って、最近やってるけど、週に1回ぐらいだけど、
でも過去最低だわ。それ俺らのせいになってんの。そうだよ。そうそうそう。それもういや乗りようでしょ。乗りようだよ乗りよう。いや俺じゃないでしょ。だとしたらなんか俺が入ってめっちゃ減ってたりしたらすげえ嫌なの。いやいやいや。これが俺結構いいところかなと思ってるけどね。あのなんか もっとなんかかしこまってさ、すごいちゃんとやってるあれだったらさ、あれだけど、こうやってもなんか。でもさ、竹尾のさ、会社のさ、人とか見てくれればさ。うん。おぉ。だ結局ほら、サッカー的なこう、人たちの人数はまあある程度こう見てくれてたとしても、うんうんうん、新しい人たちが見るには。そうだね。ね。俺はインスタでなんか、告知するの何を今日のノリを告知してくれたよ。ツイッターで、ツイッターで。あ、明日、したんだけど、全然。あの、ツイッターで見てくれた回数とか出るじゃん、あの。うんうん。出んね。1万人見てくれたんだけど、15人しかいない。1万人見てくれて15人ってすげえなって、逆に。もう俺か海くんだ、原因。俺か海くん。俺ダメだ、確かに。20人目がしたら。だってしかもさ、俺らこれ見てるってことはさ、4人マイナスでしょ？うん。で、11人ってことじゃあ。で、志村と二宮いるから、あと9人だ。ほぼ、みんな。ちょっとだから、ね。で、はたちゃんとかが見てるから、みんな知り合いっていうか。けど大ゲームの試合もできない人数しか見てないってことだね。ちょっとそれ良くないでしょ。ちょっとだからノリオとかのなんか中地のなんかこういうもっと面白い話をした方が嬉しいんじゃないの、見てくる人は。暴露話みたいな。暴露話。あの俺何のメリットがあるの？俺のメリットがあるの？俺何もないんだけど暴露されても。志村が爆弾落とそうかとか言ってたから。うん。さっきコメントで。うん、それこそじゃあ志村のラーメン屋宣伝してあげてよ。あ、そうだね。志村入ってこないんかな、ね、見てるよとか言ってたのに。さっき、ね、あのグループにいるよね、志村ね。うん。いると思うよ。いるよね、うん。あれで入ってこれると思うんだけど。うん。確かに、隼人とかは入ってこないのかけ。誰？隼人。あ、隼人ね。いいんじゃないかな。あやとエプソン。あ、でもあやといるわ。見てんだから分かんないけど。よくさ、YouTube 俺も見るんだけどさ、うん、俺の思ってた YouTube とちょっと違う気がするんだけどさ、まだ違う。いや、生配信なんかこんなもんじゃない？こんなもんなの、大体。うん、もうこんなもん。え、これいつも編集するの？それともこのまま載せてんの？このまま。このままで。このまま載せんの？うん、このまま壁に入っちゃう、ね、置いとく。そうだよね。俺このまま永遠に、じゃあこのもし人数少なかったやつも永遠に残るの一生。だでもそうだよ。だけどその後なんか何回再生とかさ。ああ、そっか。そう、それがあるから多分全然これから増えるとは思うけど。うん。そう、あの結構この中の誰か一人でもなんか悪いことしたらすげえその再生回数が伸びたりするから。あ、確かに。しようか。いや、ちょ、今うちの息子なんかちょうど3年生になってサッカー結局ちゃんとやり始めてさ、ボンフィンで始めたんでしょ。そう、幼稚園の時ボンフィンでやってて、小学校入ったら買ったのかな、どっかのチーム。小学生でやめたよね。そうだね、うん、ボンフィンだと全然上手くならなかったって嫁さんが言ってたけど、ちょっと待ってちょっと待って、おかしいでしょ、それ。ね、竹尾さくらでしょ。あ、今ね、東京のね、西の方に住んでんの。あのさ、さくらさ、AC ミラン来てるじゃん。あ、来てる来てる、うん。クソでしょ。あ、やべ、こんなこと言っちゃダメか。やばい。そういうのが生配信だから、ね。いや、なんか、いや俺、子供の夢をなんか金にしてるような感じですごく嫌で、なんか海外から来てるところって。いや、東京の、あの、小学校のチームも結構多いよ、そういうところ。だからね、えらい高いんだよね。そう、だから俺、その AC ミランがやってる横でやろうかなと思ってんだけど。あ、でも、名前は AC 何？エシェル、エシェル。
ACEL、 ちょっと近い いいねいいね、いい間違えて入ってくんじゃない、間違えて入ってくる。でさくらってさ、あれめっちゃ場所あるじゃん、めっちゃ場所あるさくらで、すごい安いしさ、すごくいい場所いっぱいあるじゃん、うんうん、で多分 AC ミランもなんか結構いい場所でやってて、うん、その施設自体でかいから結構リアルに考えてて、うん、そしたらちょっとあのなんかあの宣伝というかさ、そういうののあれで桜市だからさ、ちょっとなんかいろいろ教えてほしいかもしれない。いや全然いいよ、ちょっと助けてほしいかも。桜でやるんだったらユーカリの近くがいいよ今。あ、ユーカリがいいんだ。そう、今ね日本全国で1700の自治体があるんだけど、その中で一番注目されてる町づくりはユーカリが丘なんだ。あ、これ桜市の詐欺師が言う言葉だからあんま信じらんない。ほら絶対今確実に信用してない顔してたけど一応俺建築だから、まあ、ユーカリの、うん、あ、ユーカリの不動産有名だよね、なんだっけ。そうそうそう、山なんだっけ、山。これが、はい、まあ、一応仕事が町づくりとか買い、あの住宅だからあれだけど、じゃあめっちゃいいやろ。唯一増えるエリアで、されてるから、ユーカリはいいと思ってるね。子供も。綺麗な街だよね。あ、そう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 。俺とか綾とかいた、臼井とかだと、かなり今人減ってきてるからさ。うん。ユーカリって誰がいた？ユーカリはね、俺らの代いないんじゃないかな。いないね。サトラン？サトランユーカリだ。そうだよね。すげえ名前が出てきたの。ユーカリサッカースクール1個あるよね。あれ1個しかないんだけど、これ1個しかないから足りてないんだよ、あそこ。子供の人数に対して。そっか、それこそなんか夕方とか時間あるから、そうなんかまあ地元ではやるけど、あと別に2カ所ぐらいできるかなとは思ってるけどね。うーん、なんかやりたいなと思ってる。今どうなの、3人とも元 J リーガーの人たちは。36歳になって今どう、人生の幸福度で。今結構いろんな人にも聞いてるんだけど、あの世界の幸福度調査ってあるじゃん、うんうん、あれって今日本ってすごい下の方なんだけど、うん、あれって世界200カ国の人みんなに聞いてるんだけど、うん、1から10までで言ったら今あなたの人生は何段階ですか、どのぐらいの幸福度ですかっていうのを聞いてるの。海くんどう？俺？うん、俺今ね7ぐらいかな。お、結構高いね。7ぐらいってなんだ。6、まあ7か。あ、マックス10のうちの。マックス10で、うん、子供生まれたからね。あ、確かに。子供生まれたから上がってるってこと、それは。そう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 。その前もっと低かったの？え？そう言われちゃうとなんとも言えないけど。楽しいけどね、人生は。うん。無料は10。いいね。逆になんか10以外ないね、今までで。でもね、そういうところがね、お前にしますすごいところだと思う。いや、なんか違う、それはさ、ほら人生だからさ、こうあるじゃん、波は。うん、いいこともあれば悪いこともあるけど、でもなんか別に、うん、あとなんかこう人と今関わる仕事してるから、それこそ代理人とかやったりしてるから、自分がこうマイナスだったら、なんかあんまりね、良くないし。だからなんか自分で今やるべきことを一生懸命やって、もう、やってるし。まあもっとやんなきゃいけないけど、まあ10かな。10。すげえ。俺も10。ポジティブ。ポジティブ。ディブロティブ。いや、それはもうやっぱ現役とか戻りたいけど、うん、けどなんか戻りたい気持ちはあるの。いや、めちゃくちゃ戻りたいよ、やっぱ。あ、やっぱそうなんだ。サッカーやってる時が一番幸せだったから。俺も夢で見るもん、いつも。いや、わかるよ、俺も。なんかこう練習前とかのなんか夢になって、うん、なかなか練習できない。
なんか遅刻とか。ああ、わかる。俺パス来ない。パスが来ないで試合終わる。ああ。一回ももらえないね。うん。でも俺も結構、その、選手みんな引退した人たちの話聞いてるけど、うん、結局サッカーやってた人たちって、サッカー選手、まあサッカー選手ね、選手以外の仕事をなかなかね、こう受け入れできないっていうか、うん、そうだね。なんかね、燃えるものがやっぱないから、やっぱみんな苦労してるね。わかる。元選手が、みんな。うん、結構、銃って言わないと、うん、やっていけない部分はあるかな。でも絶対なんかこうちょっとこうモヤモヤしてちょっとこうなんかやりたい闘争心とか欲しいとかあるでしょ感じるとき常にあるね、うん、そうだけどなんか今を一番楽しまないとというかやっぱ現役時に比べたらその勝負の世界から離れてるか全然刺激はないけどでも今はなんか目いっぱい楽しむというか幸福にいかないとちょっと保てないかなメンタルがって感じはあるかな、うん、でもなんか中でそのサッカー今できないんだっけ足的にうん膝痛いね手術もできない意味ないいや手術してサッカーしたら多分また切れたんだよねあそううん多分ね多分今切れてると思うけどまだもう嫌で手術すんの、うんうん、病院行ってないけど、うん、やっぱもうめっちゃかばってやるからダッシュもできないし、うん、あんまりできないからきついねなるほどでも絶対負けないからさ竹雄さ一般 社会っていうかさ一般社会ってあれだけど、うん、社会人じゃんその、うん、サッカー関係じゃないじゃんうん、大変仕事いや俺はね今逆に言うと好きな仕事しかしないやり方を取れてるしそれを会社的にはなんとなく認めてもらえてるから、うん、会社員としてはすごく恵まれてる方なんだと思う、うんうん、ダルシムみてえじゃんいつ言われるか、ね、日本人じゃない日本人じゃないのどうしたんそのヒゲ外人やん何それ会社的に OK なそうだねあそうなんだ大丈夫なのかよくわかんないけど聞いてないから大丈夫なの大丈夫じゃん、うん、そうだね確かにいや、うん、ちょっとトイレ行ってくるね話しててはいはい、いやすげえ聞きたいんだけどさ一般企業にさ勤めてる人たちってさ、うんなんかこうほら、なんて言うんだろう表現というかさどうやって仕事をさ、こう成功させて いってんのかなっていつも思うんだよねなんか、なんて言うんだろう入れ替わりもあるじゃん、多少なりとも、うんうん、でその時にさ、なんかこうそんなに仕事を一生懸命やるんだけどその人のなんかこう味を出していかないといけないんじゃないかなっていうふうにさただ俺だったら選手やったから、選手の時だったら、うん、まあ、ただやってるだけじゃ、もう次の年の年俸とかに響かないわけよ。やっぱ、結果残して、この選手いいなと思ってもらえない限りはダメだから、うん、なんか、そういう、ね、企業とか勤めてる人たちっていうのは、そういう意識もあるんだ。目立つじゃないけどさ、やってやるぞみたいな。いや、多分ね、2割、8割ぐらいの、もう人数比で、うん、感覚的にはね、多分どこの企業も、8割ぐらいの人はあんまり何も考えずに、粛々と言われたことをやって、うんうんうん、で2割ぐらいの人たちは、まあその、生きてるうちにこういうことをしたいとか、こういう社会を作りたいとか、うん、こういうふうに世の中を変えたいとかって思ってる人たちは、そのぐらいの比率でいる感じがする。だからそこはやっぱり、プロの、スポーツ選手の世界とは随分違うよね多分でもその2割のさ人たちが出世していくの出世そうねとは限らないうんとは限らないんだけど、うん、どうなんだろうね昔の人みたいに特に俺もそうだし俺の世代なんかは特にそうだけど出世欲ってなんかもともとすごく減ってきてるよね、うん、昔の人に比べ
会社自体がもうそんなに長生き、昔みたいに大きい企業がずっと続くっていうことが頭にないから、それで出世することよりも自分のこうスキルをつけるとか、まあ、目指すものをやるためにどうしたらいいかっていう考え方の人がどんどんもっと増えてくるんだと思う。いやなんかさ、選手みんな引退してさ、それこそ海野みたいにサッカー教室とかサッカー関係の仕事を作る人もいれば、一般企業にやっぱみんな勤めたいっていう人もいるんだけどさ、やっぱ選手の人たちってやっぱお金結構メインで聞くのよ、みんな。例えばいくらもらえるの、何時間労働しなきゃいけないのってすぐ聞くから、なんかそういう人たちはあんまりこう長く多分その企業勤められないんだろうなっていつも思ってて、うん、紹介する側もなんかあんまりね、なんか難しいなっていつも思ってんだけど、そういうなんかスポーツ選手というか需要はある、そういう、まあ何の業種やるかにもよるけど、ね、これ俺の個人の感覚だけどめちゃくちゃあるはずなの、うん、でそれはやっぱり途中までサッカーやってたからという感じなのか、うんうん、ある一つのものにこだわってずっとや、うん、ある程度やりきった人ってやりきってない人と比べると、うん、その後の違うことやった時も差が出るんですよ。うち、ん、の、うん、会社もあの大学まで結構ガチガチにサッカーやってたみたいな、あの、うん、もう一歩でプロだったみたいな人が毎年何人か、たまたまうちあの、うん、そういう人たちが結構受ける会社だから、うん、結構いるんだけど、そういう子たちの話を聞いててもやっぱり結局そうここまでやった選手って営業だったら営業でめちゃくちゃ成果出たりするよね。やられたものに対してこうコミットするというかさ、こだわるみたいなところがとても強い、ね。じゃあ中地ちょっと就職させてもらっていいですか？いやでも全然ありでしょう。というかそのセカンドキャリアの問題はね、俺あの今の、うん、会社の仕事と別に興味があってやりたいことだしね、スポーツビジネス、うんうん、なんか海くんなんか見てるとね、すごい思うんだよね。海くん俺コンサルしたいんだよな。海の個人をってこと？海の個人を、うん、海くん、ね、確かに仕上げた方がいい。そう、ノリオとか中地みたいにさっきああいう質問した時に10ってスパッと答えられる人ってはっきり言って、うん、言っていけるの。あとはその人の人生の幸福度がどれだけ上げられるかっていうところの話なんで、ね、世の中その人たちばっかりじゃないから、あげてくれ。海くんみたいに、あの、人から愛されていじられる人って、絶対最後はね、あの、得をする仕組みにできてるから。頼りがいはないんだけど、愛される、みたいな。頼りがいないとダメで、ちょっと。今のね、すごい。ちょっとダメね。マネージャーとかもさ、そういう人が結構多くて、うん、昔みたいな超強いリーダーとか、社長がいるみたいなところよりかは、どちらかというとそういう人の方が、今組織がうまく作りやすいから、うん、俺だから海くんコンサルしたいんだよな。でもね、俺がちょっと指示した LINE とか全然やってくんないんだよね。こういうところに。海野の何をあのコンサルするの？仕事？それともこのプライベートというか。仕事。へぇ。マッサージの取ったっていうから、うん。じゃあ、こういうのやってみたら、ああいうのやってみたらって言ったら、結局何にもしないんだよ、みくん。だけど、確かにその、都心に営業するのはね、行ってない。行ってないでしょ？もう、俺は行ってない。うん、いや違う、海野は多分確かに絶対聞かない。聞くよ。聞かない。で理由が、俺も理由がある。もうこれも何、10年ぐらい言ってることが1個あって。ちょっと発言気をつけて。あ、全然。10年ぐらい言ってることがあって、沖縄、俺すごい沖縄好きなのよ。うん、沖縄ね。うん、で、海野は最初沖縄好きじゃなかったのよ。そう、で。ではないわけじゃないよ。そうじゃないんだけど、行ったことない。いや、お前早く行けと。早くも いいから早く行けよっていつも言ってたんだけど、なかなか行かなくて、で、行ったら案の定良かったっていうのよ。ね。で、楽しいと。で、今度は海野がいつも口癖で言ってたのは、お金がないって言ってたの。お金がない。まあ、お金ないのはしょうがないじゃん、別にいいんだけど、まあ、使っちゃったりするけど。じゃ次は、じゃマイレージを貯めなさいって俺言ってんの、アドバイスで。
そしたら、なんか3回か4回に1回ぐらいマイレージで行けるからってずっと言ってるの、一向に貯めないっていう。なのに、お金ないから行けない、お金ないから行けない。おかしくない。立山しか行かないじゃん、海くん。ビーチボーイズだって。そうじゃん。でもそれ意外にさ、海くんっていろんなことやってんだけど、一歩目行かないよね。そう意外にね。いろんなことやってるわにさ。もっとやっていいと思うんだよな、俺。結構海くんってね。人の話聞かないんで、人の話面白いこと言ってないけど。ヒロが見てるようだって。誰ヒロ？ヒロ、今ね、直接メッセージが来た。あの、俺の携帯に。ちょっと待って、なんでもいいけどさ、人の話聞かないって言ったら、俺以外に映ってる3人、誰も聞かないじゃん、人の話が。でもさ、違う。いいことは聞かない。いいことは聞くよ、俺ちゃんと。いいことは。プラスのこと。竹山の話ずっと聞いてるよ。本当？よく聞いてる、ちゃんと。キャバクラで聞いてる。竹山今さ、部下いるの、部下。部下っていうか。俺は今いない。あ、そういう職種じゃないんだ。え、竹山がボスなの？いや、全然違う、全然違う。あの、どっちかというと今は、上も下も関係なく横並びでやるのでやってる。海のいるでしょ？ん？海のは、海のいるでしょ？下、下というか、管理職でしょ？一応、海の。そうそう、うん、それどうやってなんか伝えたりさ、うまくマネージメントしてんの？いや、俺マネージメントしようとかじゃなくて、うん、なんだろう、仕事とかさ、うん、言われたらやんなくない？これやってっていう、こういうことやってっていう。意味わかる？わかるわかる。だからこう自分でこう気づいてやろうと思わないと仕事多分進んでいかないから、うん、そういうふうに思ってもらえるように、うん、やってんの。心がけてるかな。うみくん怒るの？あと俺もなんかこう、自分がそうだったから。俺怒らないよ。絶対怒らないでしょ。なんか怒るとかはしないかな。怒るイメージ。俺もなんか嫌なんだよ。怒られてさ。わかるわかる。怒られるとちょっと気にするじゃん。そこもストレスで仕事、なんつうの、うんうんうん、感じなところがちょっとなんか、ね。やってなくなっちゃった。なんかこの人に怒られないために仕事しようとかなっちゃったらさ、うん、やめてっちゃうよね。癖変わっちゃうでしょ、ね、うん、いや、ノリオも怒んないし、竹雄も怒んないし、うん、みんななんか怒るイメージないわ。確かに。でも逆にさ、怒る人はどういう感情なんだろうね、いつもね。うん、俺2つあるんじゃない、怒るの。1つはもう自分の感情に任せて怒る人と、うん、子供が怒るのと一緒のレベルの怒る、うん、もう一つは本当にその人のためを持って怒る人ってたまにいる。ああね、うん、それはね、それはね、後者の人はねすげえ少ないよね、うん、でもね、うん、でも俺もそれできないんだよな、人に怒る。俺はすぐ怒るけど。中地怒るっていうか、ただなんか暴れてるだけじゃないの。それただいや、俺もうキャプテンやった時ほんときつくて。ストレスないでしょ絶対。え、ストレスないでしょやっぱ。いやいや、なんかその兵藤さんがさ言ったら、その、うん、アイス食ってんじゃねえって怒ってるのがすごい鮮明に覚えてるから、うん、なんかキャプテン像みたいなのがあの人にあって。ああ、なるほどね。そうだから、うん、やっぱそういうのを厳しくやらなきゃいけないんだなと思ったから、まあ嫌われ役になるのはしょうがないけど、でもキャプテンとしてのそれを保たなきゃいけないんだろうなっていう、なんかその理想をあれしてたから、うん、うん、多分すぐ試合で負けたんだと思う。いや、あ、俺らの代でも中地じゃなくても無理だったんだ。いや、でも悟空ありすぎたよね、人間性ちょっと。いろんなやる人いなかったよね、多分ね。いなかったね。悟が適任だったんじゃないかな、うん、俺悟副キャプテンだったけど、サトルがうまくまとめてくれてたから。真面目すぎるのもつまんない、なんか、ね、うん。まあ、サトルがキャプテンじゃなくてもさ、キャプテンのことできるじゃん。まあそうだね、うん、そうだから、そういうのすげえ適任だったと思うけどね。土足禁止ねって物質したじゃん。うん、で一発目に土足で入ったの俺だからね。物質入れなくなったから俺が。確かに物質だってめちゃ汚かったもんね。汚かった、うん、
ちゃくちゃ面白かったな。高校の時ってやっぱでも戻りたいと思うもんね。あれに高校サッカーが一番楽しいよね。サッカー人生の中でやっぱりね、うん、どうなんだ、うん、やっぱ一緒にいる時間長かったしね。すごい。そうだね、朝からだってもずっと一クラスしかないしね、体育科もね、うんうん、朝から晩までみんな一緒だしね。なんかさ、それちょっと聞いてみたかったんだけどさ、それとか普通にこう大学行ったメンバーは22、3ぐらいで社会人になって、うん、でちょうど中島のりも大体スタートで出てたんだよね、あの時、うん、22、3歳うん、22、3から30になる前ぐらいのか、うんうん、あの多分中島の試合ものりおの試合も海くんのジェフのリザーブズの試合も見に行ったことがあって、あすごい、え、うん、でそうだ、そう、中地のりおは2試合ずつぐらいなんだかんだ見に行ったのかもしれないけど、やっぱね、あの時ね、あやととかとよく喋ってたのは、うん、なんかね、土日に J の試合があるじゃん。うん、月曜日の朝ってね、うん、さあ頑張ろうみたいな気持ちになるの。中地とか出てるわけじゃん。まあ、こうやって同級生がさ、5000人とか2万人とかの前でサッカーしてさ、なんか活躍したりなんかするじゃん。やっぱね、ちょっとね、全然違う土俵だし、言える立場でもないんだけど、悔しい気持ちがなんとなく周りの人みんなあったんで。なんか嬉しいな。そういうのは嬉しいな。すごくね、それでなんかよくあやとと話してたよね。なんか毎回毎回飲むためにその話してたけど。今さ、実際その現役が終わってみて、全国ステージに行くわけだ、ね。そうなってきたときに、どういう気持ちがあるの？その周り、同級生に対して。なんかそれね、2つあるね。例えばまだ現役やってる選手の同級生にはなんかこう、まあ、新しく代理人の仕事したりとかしてるから、彼らが辞めた時にまあなんかこう俺の方が代理人の人生で実績を残してたいなとか輝いてたいなっていう目標が今あるし、うん、逆にこう高校の友達たちにはなんだろうな、の方が羨ましいと思うよ、やっぱり。うん、羨ましいっていうのはあるの？羨ましい。やっぱこう、大学行って、就職して、っていうイメージってなんか、いいなぁと思う。あ、そうなんだ。うん。なんか、サッカー選手とかってほら、もう、ほんと1年間で契約だから、うん、2年後、まあもちろん何の仕事でもそうだけど、2年後、3年後って全然わかんないじゃん。うん、そう。で、サッカー選手は、だんだんこう、いきなりポッて上がって落ちていくしかないから、うん、で現役終わった時に一番下にいるから、もう立場的にというか、うん、よりは普通のこう企業に入っていった人たちはこうだんだん上に上がっていくわけになるな、気持ちも、ね、年収もそうだし、で羨ましいなと思ってて、うんうん、それがね、学校の立場からとするとすごくぬるま湯にいるなっていうのも常に感じてて、うん、さ、ピリピリ、なんか1年契約なんてさ、会社員になって、まあ、それも海くんと僕、俺とは結構違うんだけど、そのピリピリ感は全然違うじゃん。うん、そこはね、そういう場で経験してないっていうのは結構、40、50になった時大きいだろうなっていうのは思ってるんだよね。でもさ、中地も俺も、まあ、海もそうだけどさ、サッカー辞めた後さ、何があるって言ったら何にもないよね。何にもない。じゃあ明日本当、それこそ100円どうやって稼ぐのっていうような感じだから、うん、そう考えたら、なんかそう企業とかちゃんと勤めてる人たちの方が、まあそれこそ学校の先生とかもそうだけど、うん、なんかすごいなと思ってる。なんかこれ辞めた時ワクワク感しかなかったじゃん。いやなんかね、いやなんか今まで俺はなんかこう海の上で働きたいとかさ、なんかそういうのもあったから、うん、ただ、うん、学生からずっとサッカーだからさ、なんかこう、うん、長い休みってないじゃん。なんかもうオフシーズンあるけど、うん。うん。だからなんかこう、アルバイトも そんなちゃんとできないとかさ。うん。だからなんかね、やりたいこといっぱいあるなと思って。うん。なるほど。それちょっとカテゴリー、それは性格の違いなの？ちょっとカテゴリーの違いも影響あるのかな？いや、その、たもちろん、ノリオとか長寿の全然違うからさ、あれが。だけどサッカーやめて、もうなんか、俺サッカーやめて、サッカーやめてさ、1年ぐらい沖縄住んでたんだけどさ、うん、
思ったのが、まあ、思ったらそれこそ飲食業やりたいとか、うん、新しいなんかやりたいと思ったけど、いろいろ自分の中で考えて想定して全部やっていったけど、やっぱサッカー界が一番いいなっていうのは思ったな、うん、俺はね、その世界で生きてきたからみたいな、うん、そうだな、俺もその今なんか物作ってるけど、うん、それは入り始めはすっごい華やかとかすごい楽しみでしかなかったけど、うん、やっぱいろいっぱい問題はあるじゃん、うん、まあお金の問題だったり、やっぱその知らない世界だからさ、うん、商売のことはほとんど分かんない、サッカーのことは分かるけど、うん、サッカーのこと分かってもそれをものがいいものできても売る知識がないと売れないわけだから、それがやっぱ結構大変で、最初はルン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 ではないけど、でもすごい新しい世界に飛び込むのは結構新鮮な気持ちだったけど、飛び込んでみたらもうこんなに大変なんだっていうのを思い知って、うん、大変だよね、ぶつかって、だからやっぱサッカーやってきて、その10、まあ俺は15年だけど、その一つの道をずっとやってきたのはことは本当にすごいことってみんなに評価してもらえるけど、なんかそこに対して自分はなんかすごい、別にすごいとは思わないかな。だからみんな他のことをやっていろんなことを知識を知ってる人の方が全然すごいと思うから、だから竹雄とかでも俺らの高校の普通科ってぶっちぎった頭いいじゃん。体育科はクソだけど、だ普通科のその、 あの出世率がすごいじゃん。あもうなんかそれこそ税理士になったりとかもいるでしょ。あそういうなんかなんかそう分かりやすいなんとかしてたってことね。いやなんかこれトイレ行きたいんだけどさ、うん、これどうやってあれすればいいの、一回退室みたいなのして、ね、画面の右上のビデオ停止とか、うん、ミュートとか、ミュートにしたら音消えて、ビデオ停止したら一回消える。はい、ええ、いやでもほんとすごいよ、もう知らない世界でもびっくりだよ、恥ずかしいよ。そのぐらいさ、こうなんていうかな、まあ、キャリアチェンジっていうの、うん、まあ、ジョブチェンジもそうだけどさ、うん、そのぐらいのこう経験できる人って36歳だと実はあんまりいないんだよ、うん、でもこれは建築っていう分野だけど、うん、建築勉強してその仕事してるだけだから、一つだけなんだよ。でもサッカーやってその物販も含めたビジネスに行っていくって、うん、分野はサッカーって似てるかもしれないけど、うんうんうん、違うな。多分これからのさ人生さ、よく人生100年って言ってるけどさ、うん、こう学び直しができる人かどうかで、うん、超変わるんだよねと思ってるの俺は。そこの機会がでに行けてるっていうこと時点でもなんとなくね、ちょっとね、それだけのこっちとしてはジェラシーがある。いやなんかあのみんな販路は知ってるんだけど選手を知らないっていう、多分普通の一般メーカーとか、うん、俺逆で選手めっちゃ知ってるけど、うん、その売り先の企業とかを知らないだから、うん、で選手たち頼ってもあんまり知らないし、うん、でなんかその一般の企業行ってもやっぱあのプロが入ってるっていうネタはあるけど、その人たちは売る方のスペシャリストだから、うん、売り方がうまく売れるネタがあれば売れるけど、ただ選手が入ってるだけですって言ったら売れないから、うん、そうだから俺らとかもこれめっちゃいい感覚的なものになっちゃうから、だけど物は向こうはやっぱその数字的なものだったり目に見えるものが必要になってくるから、もう結構あじゃあもういいっすとか言って最初書いてたもん。もういいっすいいっすみたいな話、あの通じないんでいいっすみたいな。でもやっぱそうだね、いろいろ社会もっと勉強しないとダメだね。それがやめて33、4ぐらいだからさ、大変だよね、うん、遅咲きすぎるでし
いやいやいや、でも、だって、あと40年、50年ぐらいは、別に仕事と思わないで、趣味と仕事の延長みたいなことをずっとやり続けるんだから。まあそれだったらいいよね。仕事ってなっちゃうとなんかあんまり嫌だかな、感覚的に。まあもちろん食っていかなきゃいけないからお金儲けはしないとはいけないけど、なんかみんなのためになるようなことがしたくて、まあサッカースクールとかも、まあ一応お金は取るけど、まあそういう社会貢献的なことがメインになるかな。まあこの YouTube もそうだし、別にその収益化しなくてもいいし、みんなのいろんな人とコラボできれば、で作ってるものもなんか選手たちのプラスになればいいかなと思ってやってるから、まあそれに、まあ、食っていかなきゃいけないっていうのが後付けになってくるかな。以上です。現場から以上です。海くん、時間大丈夫？あとね、45分ぐらいかな。11 時まで。今どこにいるの、みくん？今、三鷹の事務所。あ、あれ、まだあそこ借りてんの？いや、施設はもうないから、近くで、今さ、スクールやってるからさ、違う場所で。ああ、なんか、田無とかでやってんだって。そう。だから、三鷹で事務所借りてあ、そうなんだ。ノブがわかんないって。あいつこういうの舐めそうだもんね。ズームしたことないんかな。ノブって名古屋だっけ？今まだ名今古屋。名古屋だ。名古屋か。ちょっと今思い出した。ヨガや、タケオとかヨガやってよ。ヨガフレーム？ヨガフレームじゃん。今ちょっと。そういう流れになるからさ、今言う必要なかったじゃん、全然。ヨガフレームしてよ、ヨガファイヤー、ダルシム。ちょっとうちの会社で始めたから、オンラインで。ヨあ、ガやって。そうじゃん。それこそ、あ、宣伝しようよ。ここ宣伝で。してよ、ちゃんと。え？ボンフィンでやってんの？そうです。そボンボフィンフィンンで、でヨガスクール。オヨンガラスインヨクガスールクール。をやってます。オンラインヨガスクール。もうこういうズームみたいちなゃん感とじで、した、そう、ズームみ先たいな、生がいズームてやっで、て、先生と、そうです。それこそまあノちリょっオと、の奥とりあえさんずワンコインがで、教えてくれるんでしょそう。ノリオの奥さんう。それはも、言っていいのもうか言っていいな、のノか。リオ。全然言って。ああ、ノリオの奥さんノリオの奥がさん。第1回の時そうだったよね。第1回か。3回目ぐらいじゃなかった？ 1 回。ちょっとね、会社できなかった、集まらなくて。で、ノリオの奥さんの時第1回。あ、嘘そうなんや。だ。本当だよ。あ、あ、そうもなんだ。え、ノリオの奥さんがやってんの？う。そう、ノリオの奥や、やさんり、が、そう。ヨそう、参ガ加してのくれていいるよって先今。生、どうヨやっガてのいい申し込み先で生きいる？ないのって。どうやったら申し込みできるの？予約サイトがあって、うちの、ボンフィンの LINE のね、友達登録してもらうと、そこから予約サイトが、あ、LINE ね。そう、入ってるから、それで登録してもらうと、その、スケジュールが出てるから、ヨガの。それにこう、選んでもらうと、そのまま、ヨガの参加できる。1回いくらっすか？1回500円です。あ、安っ。ワンコイン。安 ワンワンココイン。イン。今何後ちょっ分？とわかんない。と1りあえ時ず間ぐらい。今、1時間でやってるのと、あと30分もある。ああ。なんか結構時短の方がいいかなと思ってて。一つアカウント申し込むと、うち家族5人いるんだけど、5人でやってもいいの？あ、全然大丈夫。1画面で。1画面500円。1画面500円。OK。で、まあ、今後ちょっと今はお試しなんだけど、まあ、今後広がればと思ったら確かに金額も変わっちゃうんだけど。今ちょっと人集めたくて。メリットはね、ほんと、どこでも、なんて全国どこでもみんな参加できるから。で、ヨガやった後に、何プそロれ？テインを、プロテインあ、を。プロテイン。出た。すげえじゃん。中地から送るわ、ちょっと。二ソつ。イ。
そう、身内ばっか見てる中で宣伝しても大丈夫か。いや、多分こっからね、後で一応アーカイブ残すから見てくれんじゃないかな。え、何が違うん？ウェイ。筋トレのやつとコンディショニングってそう、そういう。それをこっちは大豆タンパク、うん、こっちは、普通のプロテイン。いくら？ちょっと聞いてみます。知っとけ。それ買うにはどうしたらいいの？あ、連絡くれれば僕に。あ、ノリオに直接、うん、DM？ うん、うん、DM ってちょうだい。インスタでも。DM じゃ、LINE でいいよ、LINE でちょうだい。あ、見てる人がってこと、ね。見てる人がね。見てる人はどうやって買うのか。あ、そしたらそれ中地に、あれして。いや、俺の連絡先知らないから。どういうこと？みんなが。だから、どうしたの？ノリオの。中地の、中地、いや、でもこのせっかくだから、この中地の YouTube 見た人たちは、なんかないの、ここで。ん？ないの、DM、ここで。YouTube のって DM はないんだ。ああ、YouTube に DM 送れないんじゃないかな。なんか今、ホームページ作るところだから、もうちょっとしたら。ああ、そう。うん。じゃあ、もしあれだったら、あの、僕か、のりおか、うみくんか。うみくん、インスタあれねえか。だから、あの、誰かに DM とか送ってくれれば、うん。買えます。うまく買えるようにします。あ、そっか。まあ、11時、10時か。なんか最後に皆さん、質問があればなんかください。見てる、視聴者の方ね、17人だけど、結構これ多分ノリノリに言ったら、タツノリに言ったらすげえ笑うと思うな。え、こっから増えるんじゃない？そんなことない。びっくりだな、結構俺最近ちょっとずつ人増えてきたから。うん、なんかいろんな人に見てもらえて嬉しいなと思ってたら、まさかのここでノリオは結構跳ねんじゃないかなと思ったけど。俺の責任になっちゃった。ファン対応悪かったんじゃない、ノリオの。そうだね、それがやっぱ今出てるかもね。もしかしたらね。出てるね。なんかノリオのファンの人とかもやっぱ俺のところに来るもんね。でもその人たち今日あれじゃない、全然来てないでしょ。チャットでやってくんないね。ねえ。うん。ノリオがさーみたいな言ってる人いたもん。横浜の練習場で。いやでも俺も練習の時中地がとかって来る人いるから、中地の友達なんだと思いながら話聞いてると、サポーターの方で、あ、そうなんだねって。何回かあったり。え、直接対決あったんだっけ？何回かあったよね。何回かあったんじゃないかな。でも俺ほとんど J2 だから。うん、J1 で横浜 FC の時か。うん。まあでもなんかその、ノリオを逆サイドから見るっていう感覚が結構新鮮で。うん、そうだね。えぐかったね、やっぱ。確かに。そういうことか。ちょっと変な感じなのかな、やっぱり。なんかめちゃくちゃ変な感じ。一番体格だもんね。確かに。いや、なんかでもやっぱ、その推進力すごいなと思った。縦に行く。うん、もうそれで縦に行かれると俺らはもう自陣までもんのんなきゃいけないからさ、うん、結構他のやつとかだったらあんまりそのえぐってこないから、そのペナルティエリアの中まで戻ることあんまないんだけど、うん、やっぱノリオとかえぐってくるからやっぱ結構嫌だったなっての覚えてんな。推進力すごっと思った。で、あともう体でかすぎてすぐ誰かわかるっていう、うん、ムチムチしてる、ね、気持ち悪いと思って。今日が投球内容一番ひどかったのって、ハタちゃんが。ハタちゃんが今日は投球内容が一番ひどかったと思いますよ。一番濃かった。濃かったって書いてある。濃かった。確かに。もう今。え、今までそんな濃くなかったの？今までなんか多分もうみんなふざけちゃうんじゃないかな、すぐ。ああ。高校時代の話とかないじゃん。まあね、うん。現役のその時の話とかだから。そうだね、うん、まあね、結構みんなが知ってるような内容かもしれない。いいじゃん。じゃあ今回ちょっと真面目な感じで。そう、いや、すごい良かったと思う、うん、でも真面目だとあれなんだね、伸びないんだね。
人じゃん人。まあまあ。これだって俺ら3人今14人で俺ら4人か3竹を見てるか分かんない見てで志村二宮見てヒロが見てるから7人ぐらいしかいない。あいつらもう見てない。あいつら見てない。見てないか、うん。部活できつかったトレーニングとかありましたか。ないな。あった。きつかった。いやそれこそ1年生の時のダボスぐらいかな。ああ走り合宿ね。うん。うん。そうスキー場をめちゃくちゃダッシュするのと、うん、そうだ先生がねちっちゃいんだよね。そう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 。ね、ダボスって言ってスキー場だからこうなんかこうなんて言うんだろうな。うん。坂道って言えばいいの？坂道。坂道か。100メーター。めっちゃ急だしね。200メーターぐらい。うん。手押し車やったりでしょ。そうそうそう。ダッシュ。もうあれは馬跳びみたいなのしたりとか。あ確かに辛かったね。朝起きて10キロ走って。俺ら6キロ。6キロだったらしい。6キロだし。竹を10キロ走った。え、10キロじゃなかったっけ朝。1年の時は6キロだったんだよね。あ、そうなんだ。朝起きたらね、速攻だもんね。ね、起きてすぐだよね。起きてすぐ。体に悪いな。もう6時ぐらい。トレーニング方法間違えてるよ、絶対あれ。間違えてると思って。マジできつかったよね。まあ、あれはきつかったから、それ以外あった、特にないよね。あれ、あれはあれ、やっちゃんの飯綱神社の階段ダッシュ、覚えてる？あー。あれもさ、きついけどさ、なんだろう、いきなり乳酸素が溜まる感じのきつさでしょ、すぐ。うんそうだね、なんか別に、ね、あれって競争できないから競争できないじゃん、うんうん、一歩通行じゃん確かにだからサボろうと思えばサボれるじゃん確かダボスはもうみんな並走して一人遅れてれば分かるじゃん秒数も測られてるし、うんうん、だからサボれない部分があったけどだからそのあの階段きついけど、うんうん、なんかちょっと調整できるあれはあったかなうん、そうね、そうやってる雰囲気ね、雰囲気だし。うん。J のトレーニングってさ、フィジカルの人かってかなりきついの。心配で。なんか、人によるかな、うん。うん、人による。人っていうのは、フィジカルコーチ監督、うん、フィジカルコーチと監督。まあ、監督。もう毎日クソ走るやつもいれば。まあシーズン前だけどね、うん、シーズン始まったら多分もうほとんど走んないけどそんなないけど、うん、そのキャンプ1月とか2月とかはもう最初走り込みからスタートするからきついけどやっぱ走った年の方がコンディションはやっぱいいよねうんそうだね、うん、きつければきついほどやっぱ楽になるかな後でうん、うん、なんか結局はおよく聞くけど本当なんだそれうん、うん、俺ら私年末その俺ら多分ノリオとか入った当時とかはノリオも多分そうだと思うんだけど結構素走りみたいなのが多くてめちゃっと7キロ走だもん毎週そうそうそうだけど時間が経つにつれてやっぱなんかそのボールを使った走りとかに変わったよねうん、うん、じゃあその時の考え何だったんだそうそうそういつも思ったけどいろいろやっぱそのフィジカルの面もなんかメニューがいろいろ変わってるうんだから、まあ、昔は本当きつかったけど今ボール使いながらきついだからまだなんか、うんね、でも今でもみんな聞くとやっぱまだきついっつって あそう走るってうん、まあ、でも走ってた方が試合はみんなよく動けるからまあそうだよね結局あれはでも本当にきついけど一緒にやった選手の中で一番フィジカルがすごかったのって誰フィジカルトータルのデジタル、まあ、長いの俺もなんかもうありきたりだけどクリスティアン・ロナウドだねまあ、そりゃそうだろうと思うけど試合してるんかいっていうところだよ、うん、そうだねすごいそこがでも一番すごかったあそうで体が一番強かったのバランクバランバラックレアルのバイエル・ミュンヘンとか言ったらあレアルもいたかバラン、うん、ドイツ代表ドイツのねうんえ、やったのやった東京のあ、バラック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 あ、バラックマジバラックとやったのそういらなかったわ
あとね、意外に、意外って言ったらだけど、めっちゃうまかったのは、クリーンスマン。へぇ。クリーンスマンめっちゃうまかった。自信じゃないな。え？そんなうまいイメージないね。うん。そういや、めっちゃうまかったよ。その時、38ぐらいだったと思うけど。中地は、フィジカルと言えるみたいな人いた。体とかはあんまりなんかこいつすごいって思ったことはないけど、うん、あんまりね、俺その世界知らないからノリオと比べたらあれだけど、中地強かったもんな、うん、だからあんまりその体強いって思ったことはないけど、うん、フィジカルトレーニングする時のカズさんはもう異次元だったね。へえー、そうなんだ。常にその何キロな、まあ、7キロ走とか、まあ、1キロ走、うん、1キロとか1キロ走とかやるけど絶対先頭だもん。すげえ、すごい先頭で帰ってきて、でも最後にやっぱなんか若いやつらが最後ちょっと頑張っちゃったりしてラストスパートかけてきて抜かれるけど、でもほんとずっともう上位集団でしかないから、あれはすごい半端ねえな。それなんか最近さ、うちの嫁からなんで中地は高卒でレギュラーだったのみたいな質問されて、うん、いや確かにレギュラーだったしな、でレギュラーの試合見に行って怒られたやつがいたなみたいな話してたら、うん、あの中地が多分俺の記憶だと左サイドバックやり始めてから、うん、高校卒業するまで一度も抜かれてないと思うの、多分。そうかな、うん、そうなんだ。いや、オフィシャルな試合ももちろんだけど、うん、練習でも。いや、抜かれてるよ。海くんとかにちぎられてるよ、俺。本当？うん。そんなことない。いや、抜けない。いや、なんかの試合でね、何回か裏取られたのあって。なんかの試合で。いや、それなんで覚えてるかって言ったら、覚えてる。なんか、伊佐子先生か誰かが言ってたの。珍しいなって。ああ、そうなんだ。そう、なんだっけ、どっか、なんかの大会かなんかわかんないけど、何回か取られた時あって、珍しいな、うんうん、みたいな。言ったのは記憶に残ってるから覚えてるっていう。ああ、なるほどね。そうなんだ。いや、なんか全然そのイメージがなかったからさ。そう。嫁、俺のこと知ってる？知ってる。知ってるか。嬉しいな。八千校でしょ？ん？八千校だよね。そう。そうだよね。あ、海のもじゃんだって。え、あ、そうだ、海くんもやちこだ。そうだね、やちこです。今は出たネタだけど、まあ結婚が全てじゃないからね。いいんじゃない、まあ、いいんじゃない。ハッピーでいいんじゃない。中地結婚しないの？うん、別にするけど。それもう10年ぐらい聞いてるけど。情けない。あ、願望あんの？確かに、いつ結婚すんの？なんか願望あんの？思ってない。え、願望あるよ。願望しかない。見ててよ、数ヶ月後見てて。早いな。早いでしょ。まあでもなんかそうだね、バタバタバタだよね。うん、うん、パンパンと行くから、すぐ。うん、行ってくれ。今んとこ相手いないけど、うん、パンパンと、うん、もう行ってくれ。みんな野鳥入ってよかったですか？うん、きつい練習あっても野鳥入ってよかった。うん、全然薄いな、反応が。楽しかったよね、楽しかった。まあ、まあ、めちゃくちゃ良かったよ。良かった。うん。人生の中で、こう、多分、すごく、うん、大きい要素だった。うん、今、うん、めちゃくちゃ仲良かったよね、みんなね。うん。面白いほど仲良かったよ、ね。でも、わかんない。そう思ってんのは俺らだけかもしんないっていうか。わかんないけど。ちょっと他の高校とかわかんないけど、うん、
え、でもみんな仲いいよ、高校のサッカー部って。やっぱみんな、そっか、うん、やっぱみんなプロ入ってもいつ楽しかったって聞いたら、やっぱ高校サッカーみんな楽しいって。あ、そうだよね、うん、で俺ら前同じクラスだったからさ、うん、余計に3年間マジでそう、だって40人いて20人サッカー部ってやばくない？よく考えたら。確かに。いや、てか俺ね、それね、うん、間違えてると思うよ、それ。おかしい。席替えしてもつまんないもんね、いつもね。別に上、前か後ろか横かみたいな。そうだね。ね。仲良かったけど。普通科はやっぱ体育科に対してちょっと絡みづらいとかあった？いや、まあさすがにサッカー部だとなかったけどね。他の人たちはあったんじゃない？もうなんか、すごいじゃん。あの感じ。1年、2年、3年の体育科が並んでるあの感じ。すごい。でも体育科の人たちがさ、普通科のクラスにさ、行くとさ、なんかさ、白い目で見られるよね。何お前ら来てんのみたいな。そうそうそう、あったあった。確かに。しょうがない。だって、会だって分けられてたじゃん、常に。ね、なぜか。近づけたら危ないって、ちゃんと先生たちが気づいてた。普通科もさ、やっぱちょっとさ、体育科みたいなさ、ノリをさ、できるやつじゃないと残れないよね。そうだ ね、 確かに。結構真面目すぎちゃう人たちはみんな辞めてっちゃったじゃん。そうだね。50で20人ぐらいだったっけ最後。うん、そんぐらいじゃない。そうだよね。最後、直田さんにそれ怒られたんだよな。直田さんに。そう、普通科のね、こう辞めるタイミングが、ごそっと辞めるタイミングが早かったんだよね、うちの代って。へー、確かに早かったね。まあそういうのはちょっと、まあもうちょっと何だねかみたいなことは確かに最後の方よく言われたな。え、いつ辞めたのみんな。3年上がってすぐかな。2年の夏からだんだん辞め始めて、うん、その3年始まってすぐまででトータルでだから30人弱ぐらい辞めてるからね。俺なんで知らないんだろう。いや、でもなんか分かんなかったな、そんな。ちょっとずつやめてったんだろうなって思う。まあね、いろいろみんな考えもあるし、思いもあるし、特に150人ぐらいでさ、俺一番最初、一番下のチームだった時、確かに場所なかったもんね、練習する場所ね。うん。俺、竹雄が結構俺、最後まで残ったのは、ね、意外だったかな。そうね、俺が自身が一番意外だったの。3年間続ける。学業に行っちゃうかなと思ったけど、やっぱすごいサッカー好きなんだなって思うもんね。その当時を思い出しても、うん、結構熱いじゃんサッカーに対して。そうね、どうなんだろう、うん、でもやっぱ面白かったね、とにかく。ダルシムって言うダルシムニューブッチ、いやダルシムだこれ。みんなにダルシムとか言われてる。ユニフォーム揃えたらやめようと思ってたけど、うん、そのやめようと思ってた理由はね、北爪とノリオが東日本の選抜かなんか入ってたじゃん、なんとかイーストみたいなので。え、もう一回言って。中学校の時さ。いや、俺入ってないです、俺入ってないです。北爪が入ってたじゃん、メニコンカップ、うん、メニコンカップ、そうそう、あ、そう、メニコン、メニコン、うん、でなんかすげえ東日本代表みたいなのがいるぞと思ってやり始めたんだけど、だからちょっともう実力的に無理だなと思ってたら、なんか意外にうまくねえじゃんっていう。だから俺が続けられた一番のきっかけは北爪だった。いや、自信にはなるよね。いや、そう、他にさ、まあ、ノリオの中にもそうだけど、俺からすると同じエリアだったサトルがすごいうまくて、あ、サトルみたいな選手がいっぱいいるから、どうせ長くやってしょうがないかなと思ってた。意外にやってみるとやっぱね、自分より周りは全員うまいってやっぱ面白いよね。うん、俺もやっていけた理由としては、なんか悟がやっぱすごかったじゃん、なんか評価が。そうね、インバ軍の選抜多かったじゃん。うん、うん、で、悟はやばい、悟はやばいと思って、悟とその同じクラスだし、よくサッカーしてたけど、その全然うまくないじゃんって思ってたの。いや、うまいけど、うまいけど、うん、
でもそこまでなんかみんなに言うほど上手くないじゃんって、全然通用するじゃんって思ってたから、うん、だから俺全然いけるなって、だからそれしか思ってなかったかな。まあぶっちゃけ北爪もジェフでなんだろこいつって思ってたし、今だからそれちょっと悪口になっちゃうけど、悪口と捉えられちゃうかもしれないけど、勇気とかもその県選抜で、まあ立つとかもレイソルとかで、でまあノリもジェフで、うんうん、いや何がすごいのこの人たちっていう感覚だったから、で上手だけど、でもかなわなくないっていうふうにしか思わなかったから、だからいけるかなと思って行ったらいけた。そうだね。ノリオはねジュニアだ、ジュニアだったけど、うん、中地のさ中学校の先生とかさ結構驚いたんじゃない？J 入って。あ、驚いてると思う。いや、そうだよね。うん。いや、な、中でも中学校あれだよ、サッカー部一回クビになってんだよ。うん、失礼してました。クビになってんだよ。それはびっくりするでしょ。確かに。みんな知らない。今、ライブ中、ライブ中だから。ああ、ごめんごめん。ライブ中、すいません。ごめんごめん。まあ、あんま変わんないよね、高校の時って。そんな実力は。うん。うん、でもノリオがもうかけ離れすぎてたりしたらもう諦めてたかもしれないけど、まだ言ってもいけるかなっていう。あ、でも俺それだったらあれかもしれない。俺兵藤さんがそんな感じだったかもしれない。うますぎた、うん、いや全然全然っていう。あ、逆にそうそうそう。だほら違う、なんかわかんない。俺はなんか俺中学校の時はジェフの時は阿部勇樹、佐藤久と佐藤優斗たちがもう完璧だみたいな感じの指導者の人たちだったの、その時。まあ、もう阿部さんとか上手いし、上手だけど。で、高校入った時も学年違うけど、なんか、インバ軍の方じゃん、八千代って、うん。で、なんかほら、兵藤さん、兵藤がすごいすごいみたいな、みんな言ってたじゃん。うん、で、何がすげえんだろうなっていつも思いながら、ね。うん。あ、全然だな。でもそういうのがあったんだね、みんなね。そうだね。まあそこはもう個人の感覚だよね。うんうん、あそこ、あ、やばいわ、もう無理だと思ったら多分やめちゃうだろうけど。だから俺、高2、高1とさ、高2、俺ら高1の終わりで3年生引退した後さ、紅白戦とかよくやってたじゃん、最初。うんうんうん、やってた。俺は兵藤さんめっちゃ削れば試合出れるなと思ってずっと削ってたもん。こう見えて結構削るからね、ノリは。っていう考えでやってたんです。ガツガツ行くもんね。試合中ずっと口開いてるけど。うん、別に関係ないでしょ。うわーって顔してるけど。いや、それ必死なんで、必死。いや、さ、写真、こっからいろいろあるからってさ、送ってくれたじゃん、Yahoo の、うんうん、あれ。ほとんどなんか、うん、気持ち悪い口してたよ。逆にさ、なんか試合中さ、よくみんなさ、そのかっこいい顔で写ってる人いるじゃん。うん、しんどくないの、すげえなっていつも思う。いや、ノリを写真送ってきたら結構なんかちゃんと男前のやつをさ、うん、シュート打ってるシーンとかさ、あの、うん、ボンバーさんとこの競り合ってる写真とか送ってきてさ、他、じゃあこっちから調べたらあるからって言って、他調べたらめちゃ口ぬめ、ぬめってなんか変な。ビーってしてる。いいやつ送っていた。きっちりこっち使えよみたいなメッセージを送ってきやがって。海くんに言ったら変な、写真送ってくるしさ。写真を撮った写真で来るしさ。そういうこと。で、なかったなかった。面白かった。ちょっとじゃあ、最後、ね、最後これ。第2回あんの？第2回あるの？第2回これちょっとやろうよ。あの、14人だよ、今。なんかちょっと、ね、違うんじゃない、なんかあれじゃない、あの企画が必要なんじゃない、なんか。そうだね。なんか、これだって結構みんなさ、うん、Zoom でやってるじゃん、大体毎回。やってる。そろそろなんか企画もんが必要なんじゃない。そっか。どう、ちょっとあの、また、リベンジお願いします。ちょっとね、あの、この2人を15人、で終わらせたくなる。いや、俺はいいよ。俺もいいよ。いや、でも今度さ、あのスピードガンとかやればいいじゃん。ノリオがいるんだし。いや、もう蹴れない。もう蹴れない。もう蹴れないよ。
50キロとかだとすごいダサいから準備してると思う。え、今さ、竹をさ、これ見てる？自分の携帯で。見てない。ってことは、ずーっと誰かわかんないけど、何人かの人は見てくれてるんでしょ、ずっと、その。志村と二宮いんじゃん。中地の方で見れるの、誰が見てくれてるか。あ、見れない、わかんないんだよね。あ、わかんないんだ。うん、そう、メッセージしてくれてる人は誰かわかるけど。うん。あのさ、そういえばさ、うん、あの、ちょっとあの、プライベートって感じなんだけど、俺今、八千代市住んでてさ、八千代市のあの、人工島のガンダムできたの知ってる？どこに？八千代市民体育館の近くに。あれ、前から、あの、野球場のとこじゃない？そう、うん、野球場の向かう反対側。うんうんうん。そう、そこの施設さ、俺八千代市住民だから借りられるのね。うん。うん、そこでさ、なんかこう、試合とかで練習、なんつうの？練習試合みたいなさ。試合はすんの？やったら来れる。ああ、そういうこと？中地、一試合できんの？足。できるよ。右足だけでやってあげるよ。いや、そこ、飛ばないんだけど。飛ばないよ。全然できるよ。やろうよ。11対11でさ。いや、地方だったら11人が集まるよね、多分。集まんじゃない？あ、試合すんの？集まんない。どっかと。いや、試合じゃない方がいい。そう、どっかで試合しようかな。いや、対戦相手いるならやろうよ。対戦相手探して。多分、竹雄いるでしょ、知り合い。それ、どっかのチーム？そう。ラチオ、千葉の人だとあんまり今知らないな、俺。え、それならあれすればいいじゃん。中地か海野が、あの、なんだっけ、チーム作ればいいじゃん。チーム作って、あの、千葉県リーグに登録すればいいじゃん。遠いのじゃない？あ、オーバーなんか35以上のリーグあるよ。オーバー35のやつ、そうそうそう、のやつで。あ、そうだ、ハサキの大会に出ようよ。そしたら。ね、なんかさ、あの、どこだっけ、御殿場の方で、なんか参加しようとしなかった、あやととか。そう。ね、あったじゃん。やろうとしたじゃん、みんなで。ねえねえ。人数が、みんなリアクションしなさすぎて、人数が集まんなくて、流れる。一応スルーはしといた。なんか、一日だとで集まるそうじゃない？一日、うん。この曜日って言ったら、日曜日とか。チーム作る？チーム。チーム作る。俺、月曜の朝とかなら空いてる。ふざけんなよ。日曜日ダメだ。日曜日。土日だって仕事だもん、大体無理だよ。そうだね、乗りは来れないな、うん、そしたら無理。そしたらまあ平日はいいけど、なんかサッカーチームがいいね。フットサルチームとかの方がいいんじゃない？サッカーチームがいい。フットサルでもいいけどさ、フルコートのさ、あれすごい誘われるんだけど、オーバー35とか37のシニアリーグみたいな、あの、別に行ってもいいんだけど、なんかそれだったらなんかみんなでチーム作れんなら作ってやりたくない？うん、絶対強いっしょ。動きたいじゃん、みんな。でもさ、もうさ、もうあれだ、あれなんだね、シニアっていうのなんかちょっと心痛いね、なんか痛くない？でもね、シニア、オーバー35リーグが通常のカテゴリーだから、うん、リーグだと俺ら最年少なんだよ。そうだよね。あ、実は一番勝てるぞ。なるほどね。でも千葉県さ、優勝したよね、全国オーバー35。あ、そうなの。なんかあの、そう、みんな俺らの2個上とかのなんか、あの、超強かった時の市村とか奈々子とか八千代集まってきたもん、うん、へえ。取れなかったタイトル今から取りに行こうよ。お、いいじゃん。中地新しいプロジェクト、うん、新しいプロジェクトできたじゃん。本田君のところに負けない。ワン東京じゃなくて、ワン千葉、ワン野球にするよ。あれは J リーグ目指してるから、違うから。目指してる。オーバー35以上の日本一取るっていう。いいじゃん。ちょっと47都道府県回ろう。そうだね。それ旅行したいだけでしょ、ただ。でも結局どうせ行かないから。海くんどうせ行かないから。行きたいんだよ。ちょっと。じゃあちょっと最後にこの質問に答えてもらっていい？はい。
中体連の市の決勝で親戚の子供が優勝しました。小峰監督の前で決勝点決めたので、うん、親戚中フィーバー中、この先これはやっておいた方がいいかなとかアドバイスありますか。多分中学生だよね、から高校生に上がる子。まあポジションとかにもよるけどね。うん、まあでもゴール決めたってことあれか、フォワードか。これはやっといた方が、これやっといた方がいいってアドバイス、やっといた方がいいってことはあんまない、ないと思うけど。でもやっぱ走りじゃない？走りか。小峰監督、走り、小峰監督、フォワードですだって。小峰監督ってさ、長崎、今もなんだっけな、長崎国見じゃないところ教えてんだよね。そうかなんとかだっけ、なんだっけ。うん、うん、これはやって置いた方がいい。でも持久力じゃない、プロとかやっぱみんな持久力なの。でも持久力は小峰さんとかのあれだったら勝手に育つと思うからまあ俺ノリオから持久力感じたことなかった確かにそれはなんでというか、そうそう、だからこそ、だからこそ持久力は大切だよって。持久力、俺持久力があればもっと完璧だったなと思うから。いやでもノリオ試合中めちゃくちゃ走ってるからね。知ってるね。うん、そうなんだ、ね、口開いて、すげえ開いて追っかけてくるからぬえ評価されないけど、ぬえやってそれこそ、いやメンタルとか、メンタルとかどうなの。そうだね、いやメンタル的なところが一番だと思うな。うん、これはなんかやっぱ先生の前で点を決めたっていうことはすごく一つの自信として、うん、これから先それをなんか一つの自信にしてやっていくっていうのも一つだし、うん、なんかうちのスクール生の卒業生でさ、高校生の子なんだけど、うん、やっぱそのメンタル的な問題で能力高いんだけど、うん、試合前になるとちょっとこう喘息出ちゃうんだって、うん、だからなんかメンタル強いとね、なんか練習うまくないけど試合めっちゃ活躍する人いるじゃん、なんかメンタル強いと、うんうんうん、フォワードですって。でもさ、メンタルって一番難しいよね。うん、うん、もうパッてこれを見て無理だと思ったらそこで終わっちゃうから。うん、俺はなんかそれこそさっき言ったサトルを見て俺もいけるって思えたから、うん、だからまあ自分にそれだけ自信があればそういう結論になるけど、自分自信がなかったら多分そこで終わっちゃうから、うん、やっぱそのまあ中大連の決勝で点決めた、小峰さんの前で点決めたっていうことはすごいポジティブに考えて強いメンタルを持って自信を持ってやっていくのが一番いいんじゃないかなって俺は思うかな、うん、フォワードじゃないから分かんないけど。でも小峰さんのとこ行くんかな、分かんないけど。まあ自信持つべきしかないかな。やっておいた方がいいとかは多分これやっといた方がいいってこっちが言ってやるよりは自分自発的にやった方がいいと思うかな。まあそれ自分で考えた方がいいよね。そうだね、うん、結局そこは人からや教えられてるものをやるよりも自分でやってる方が多分伸びると思うから、うん、あれじゃない、だからあの自分で何が足りないかっていうのを、うん、まあなんか紙とか書いても何でもいいけど、うん、をやるのが一番いいんだ、うん、そうだね、もしこれが一番いいアドバイスだとしたら、自分が足りないものか自分がもっと得意になりたいことをもっとやる、うん、がいいんじゃない。そうだね、補うか伸ばすか、うん、だね。補うことはもう最低レベルでいいと思うから、どんどんいいとこ伸ばした方がいいと思うけどな。そうですね、うん、と思います。
ありがとうございました。伝えます。よかったです。まあじゃあとりあえず海くんが終電っていうのもあるんで、はい、はい、今日はちょっと16人で、今のところ16人で一つ来れなかったですけど、これさ、録画終わったらさ、あれかね、帰ってきてくれる人いるのかな。何を？え、これ今例えば志村とかさ、まあわかんない、入ってきてくれるのかな。多分今これみんな日本じゃなくて世界みんなに見られるからさ、うんうんうん、恥ずかしがってるというか、そっかそっか、あれだけど、うん、まあちょっと今回僕的にもちょっと不発なんで、うん、もっと多くの、あ、この後見てくれてればいいんですけど、うん、まあちょっと もっと多くの人とかと会話できればよかったんで、ちょっと少なかったんですけど、ちょっとまたみんなにオファーしますんで、まあ今回に終わらず、引き続き、やっぱ同級生っていいな。ありがとうございます。直井さん、いつも見てくれてありがとうございます。ちょっとまた、近々、同じメンツで、ノリオダメ？俺とかやならない。じゃあ、ノリオダメだから海くんで、じゃあお願いします。甘さやか入ってるか。はい、次の企画を楽しみにしてます。ありがとうございます。はい、じゃあ、そうだね、はい、なんか企画やりたいですね。そうだね。ちょっとなんか考えます。僕も。うん。外で。そうだね。うん。ちょっとじゃあ今日はこれで終わります。一回配信切りまーす。はい。ありがとうございました。みんな手振って。バイバイ。ダルチームが手振っとるわ。